さて、全日本女子プロレスは来る94年3月27日の横浜アリーナ大会開催に引き続き、11月20日ついに東京ドームに進出することが決定いたしました。来年11月20日東京ドームで行われる女子プロレス史上最大のビッグイベントにどうぞご期待ください。正月早々皆さんにお集まり願いまして誠に申し訳ございません。実は去年からいろいろ話題になっております北斗選手の去就問題につきまして、年末に会社サイドと話し合いまして、大体決まりましたので今からそれをお知らせさせていただきます。北斗選手はレスラーと最後の心のスリーカウントを自ら入れるために、今後3試合に今年は出場すると。その一つは、3月の27日横浜アリーナ、それから、もう一つは8月24日の日本武道館、そして、11月20日東京ドームで引退試合を行うということに決定しました。この北斗選手の試合をデンジャラスクイーン、ファイナルカウントダウンと巡ってやるとなっております。対戦カード等を追って発表します。詳細につきましては北斗選手からいろいろ話があると思いますので聞いてやってください。自分でもこんなに大騒ぎっていうかなんと思わなかったんですけど、やっぱり12月6日に挑んだっていうか、その心構えはやっぱり負けたら引退ということだったんですけど、あの場で降りようかっていう気持ちが一番多かったんですけど、ファンの人の手紙とか声がやっぱりファンの人にも自分にもスリーカウントを聞かせなきゃいけないっていうのかな、そういうふうに思えたんで、それで会社との話し合いの結果、逆から言えばスリーツーワンということで、自分の心の中にスリーカウントを打ちたいと思います。北斗晶神取忍対アジャコングブル中野、本当にどういう結末があるのか。噛んだら食う気ないじゃないですか。危ないぞ。ブル様大丈夫か、危ない。おっとノーザンライトボム2連発を、ブル様もリバース、これリバースの、もう一回、ノーザンライトボムカウント。残り2試合必ずもう一回やって、絶対お前の死に水取ってやる。おい、勘違いすんなよな、私はまだ死んでねえってたぞ。このぐらいの勝ちじゃな満足しねえんだよ、見てろ、ほら。11月20日、東京ドームで行われます全日本女子プレス協会発足40周年記念スーパープロデュースビッグエッグレスリングユニバースドーム長女対戦の記者会見を行います。 FMW としましても、東京ドームの、この試合に出られることは非常に、光栄に思っておりますし、名誉に感じております。前回の横浜アリーナ一番最初のオールスターの時も申しましたが、 JRP がこれまで行ってきました作業をもう一度確認するためにドームの代理店に立たせていただきたいと思います。夏から
秋冬にかけ LLPW で女子プロレス界の話題を独占できますよう LLPW は下半期も躍進したいと思います。よろしくお願いいたします。選手としても一番関心のある誰が一番強いのかということをはっきり、決めるという、日本選手権ということを、まあ今までいろいろ男子の中ではやはりできないことをやっぱりこの女子プロレスが初めてやるという、ことにまして、それに参加できることはすごい大変光栄に思いますし、最終的な相手というのは、北斗晶とぜひともやりたいなと思いますので、私はぜひこれに勝ち残っていきますので、北斗選手にも勝ち残ってきてほしいなと思います。日本でもタイトルマッチで一度負けてしまい、グアムとサイパンでも、負けてしまったので、ドームの晴れ舞台で勉強しております。今回の東京ドームで初めて異種格闘技戦にチャレンジしたいと思います。それも相手に、世界最強と言われるルシア・レイカー選手を指名します。山本代表、東京ドームは大きいですけど今からビビんなよ。東京ドーム出場最初で最後にならないように井上貴子そのものをお披露したいと思います。今日から始まるジャパングランプリで必ず優勝して日本選手権に出場したいと思います。はい、お待たせしました。どうもありがとうね。北斗晶アチャコング、全日本女子プロレス180パウンド、堀田由美子。ダイナマイト関西。アジャンガコング。ですね、ちょっと屈辱的な女性にとってはね、その胸板にアジャがキック、アジャの2人がアジャの弱い者いじめをするかのよう崩していきました。あーっと、そして北斗がトップロップです。94公式リーグ戦30分一本勝負、堀田由美子対三田悦子。山田敏夫対豊田真奈美。
レルチャイジャパングランプリ94公式リーグ戦30分一本勝負を行います。アポラ5勝3敗得点中、ラスカチョーラスオリエンタリス UWA 世界女子タッグ並びに JWP 認定タッグチャンピオン165パウンスミカエツコ。赤コーナー5勝2敗1引き分け得点11、180パウンス堀田由美子。さっきのカリビアンで決められるのは決めた方が良かったんですよ、はい、ああピラミッドに移行しますね。ノーマルのピラミッドドライバー、これはダメだ、これは返せないか。そして三田を破ると同時にジャパングランプリ94ついに念願の優勝を果たしたわけであります。ジャパングランプリ94公式リーグ戦30分一本勝負を行います。青コーナー4勝2敗に引き分け得点10、 3WA 世界タッグ並びにオールパシック並びに IWA シングルチャンピオン150パウンス、トヨタマナミ。赤コーナー4勝2敗に引き分け得点10、 3WA 世界タッグチャンピオン150パウンス、山田俊彦。このまま時間切れになると長谷川早紀を含めた回転ビア止め、ああなるほど、ああジャパニーズオーシャンか、崩れたがカウントどうか、入りましたね、カウント3ということでは空田さんですか、いうところだったでしょう。さあ今優勝の堀田由美子、そして今その堀田が高々とたった今2位を決めた豊田真奈美の手を、とにかく念願かなってのジャパングランプリ優勝であります。初優勝、実に過去3回もこのもうあと指一つというところに手が届くところまで準優勝を決めたトヨタに表彰状とトロフィーが贈られます。 K 選手、以上ジャパングランプリ94は以上の結果となりました。新しい、女子プロレスラー、覆面選手でございますが、ブリザードユキ選手のデビュー記者会見をこれから取り行いたいと思います。はじめまして、ブリザードユキです。11月20日の東京ドームでデビューすることになりました。漫画のキャラクターに負けないように、皆さんで息をつけていきたいと思います。よろしくお願いします。かねてから女子格闘技界のトップ団体である全日本女子プロレスに対して、我がシュートボクシング協会では交流の場を持ちたいと希望しておりました。幸い大阪ジム所属の石本文子選手が対戦の要望を持っており、この度正式に挑戦を表明する次第です。日時場所は記者に一任いたしますので、よろしくご検討ください。全日本シュートボクシング協会代表シーザー武史、対戦要望書が届いております。それではシーザー選手より一言お願いいたします。突然参りまして、こんな要望書を出しましたけども、格闘技界の女子格闘技界のさらなる発展のために、ぜひ全日本女子プロレスさんにこの対戦をお受けしていただきたく、ここに参りました。皆さんよろしくお願いします。シーザー武史様に受理いたしました。その挑戦私が受けます。そして絶対勝ちます。ぜひよろしくお願いします。いい試合になるように皆さんよろしくお願いします。
瀬戸口先生の朝日の講師を決定しました。非常に古い話で申し訳ないんですが、引退をしておりましたライオネス・アスカ、それからジャガー・横田・バイソンというのがもう一人誰かが加わりまして、レジェンド・オブ・メモリアル・ファイトを行います。今回東京ドームということで、私が現役の時にも全然話にも出なかった、考えられもしなかった東京ドームの大会があるということで、これは自分も一つ参加したいなということで、自分の中で引退して何年もこう復帰する気はないというふうに宣言はしてきたんですけれども、今後輩たちの熱い戦いが自分の気持ちを動かしたという状況になりました。それで今回は、メモリアルマッチに参加ということなんですが、その後、巡業には参加しませんけれども、大場所だけ、復帰という形を、取ることを決心しました。1番豊田選手、2番、アジャコング代理小川候補、3番堀田由美子選手。はい、堀田選手は緑の枠になります。関西選手は赤、はい、黄色い枠へコンバット豊田選手が入ります。プロレスオフィシャルビデオシリーズ、今回はいよいよやってまいりました東京ドームです。まあ4万人以上の、ね、大観衆を集めて行われるという全22試合、まあ、今からですね非常に楽しみなわけでありますけれども、解説にはいつものように、スポーツライターの斉藤文さんです。斉藤さん、はい、ドームですよ。そうですね、7時間、8時間トライアスロン興行と言われてます、はいはい、まあ、巷では8時間を超えるんじゃないかという ね、噂も頑張っていきたいかなと思います。何しろV トップウーマン、はい、日本選手権だけでですね、はい、7試合ですか、はいはい、ありますから、まあ、それ以外にも異種格闘技戦あり、はい、斉藤さん一番楽しみですか。いや全部楽しみですよ、もちろん。もう第1試合からヒートアップして、もう、はい、もうね、1試合もう見逃せないというところで、このビデオではなんとまた全試合ノーカット、はいはい、果たして何本組なんですかね、これ3本ぐらいなんですか、はい、4本組ですか、はい、いやこれね余すところなく全部見てほしいですね。いや、ちゃんと見ないとダメじゃないですか。早送りは禁止ですよ、はい、皆さん、じゃあじっくりとですね、第1試合から最後まで22試合ご覧いただきます。1994年11月20日、女子プロレスの一番熱く長い一日、史上最大の決戦、ビッグエッグレスリングユニバースドーム頂上対戦、ただいまより開催いたします。
格闘技界を揺るがす史上空前の超大戦が今始まります。総勢55選手による全22試合女子プロレスパワー大爆発、どうぞご期待ください。それでは全日本女子プロレス工業会長松永隆より開会宣言です。開会宣言。全日本女子プロレス協会創立40周年記念スーパープロデュースビッグエッグレスリングユニバース、ドーム頂上対戦の開会をここに宣言いたします。1994年11月20日全日本女子プロレス工業株式会社代表取締役松永隆、続いて全日本女子プロレス協会発足40周年を記念して協会の発足から参加し現在の女子プロレス流星に尽力した松永会長へ南鈴鹿選手会長より特別功労賞が贈呈されます。松永会長へ特別功労賞が贈呈されました。それでは全選手を代表いたしまして先生の言葉があります。選手代表ブル中野選手、帰ってきたぞ。今日はこの選手全員で日本の女子プロレスが世界一だということを証明してやります。今日もやるぞ。以上でオープニングセレモニーを終了します。全選手退場。さあ今日の第一試合長女対戦オープニングマッチです。赤コーナーは全日本女子プロレスのチャパリータアサリ選手、そしてガイアジャパンのボンバーヒカル選手です。さあ今日はどんなプロレスを見せてくれますか。ドームのオープニングマッチでこの4人の中で今日は自分が一番目立ちます。そうですか、はい、はい。また危険な技も出そうですね。今日は新技を出そうと思っているので。ああそうですか、はい、期待しております。はい、さあそしてガイアジャパンのボンバーヒカル選手です。よろしくお願いします。お願いします。どんな、今日は試合見せてくれますか。ガッツで行くのみです。はい、やっぱりガイアジャパンのこのなんて言いますかね、看板を背負ってという形になりますかね。はい、はい、頑張ります。そうですか、はい、はい、期待しております。はい、頑張ってください。一方青コーナーは八木ひろみ、須郷ひろみ、 JWP の両選手です。さあオープニングマッチですがどんな気持ちで戦いますか。第一試合なんでやりたいことをどんどん出して、目立っていきたいと思います。緊張してます。まだ緊張してはい、さあどうですか。大舞台なんですごい緊張してますが、この緊張をバネに変えて頑張りたいと思います。はい、期待してますんで息のいいプレーを見せてください。
まして赤コーナーよりガイアジャパンボンバー光る全日本女子プロレスキャパリータ浅利選手の入場です。本日の第1試合、少女対戦オープニングマッチ、タッグマッチ20分1本勝負を行います。青コーナー、JWP160 番の須郷弘美。同じく JWP130 番の八木ひろみ。赤コーナーガイアジャパン160番のボンバーひかる。同じく全日本女子プロレス125番のチャパリータ・アサディ。レフリー・チャーリー・アズマ。さあ、いよいよドームでのオープニングマッチということになりました。20分一本勝負、全日本女子プロレスチャパリータ・アサリと、そしてこれが5年ぶりの再起戦ということになりました。ガイアジャパンボンバー光る組といういきなりの混成タッグ、対するは JWP の八木ひろみ、須郷ひろみ組ということであります。第1試合ゲストに JWP 代表山本代表にお越しいただいてます。山本さん、よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。入場の、ね、時の表情を見てましたけれども、 JWP 両選手若手の2人どうでした、代表から見て。そんなに緊張しなくていいですよ。いいですよね。さあ、いきなりその JWP タッグが、まずはスープラトンのドロップキック。そうですね、これボンバー光る野本村道なんですけども、はい、この子は典型的なタワーファイターですからね。ものすごい体格してますよね。一応まあ73キロということなんですけれども、はい、何かもっとありそうなね。そうですね、ちょうど風貌もダイナマイト関西にそっくりということで、ね、まあ、ジャパンの時代からその、ね、大関西のまあ股関西というかそんなような言われ方してましたけれども、いい企画してますよね。はい、さあ、今度はそしてチャパリータとヤギであります。得意の一本背負い、ニューコスチュームで、やはり今日前場はみんな新しいので来るというようなことを言ってましたけれども、はい、そうですね、金と銀ね、シルバーゴールドの超合金、超合金宇宙選手という感じでね、もうハイテクというかスペース感があふれる、うん、すごい得意のショルダータックルであります。パワーなら須郷選手も負けませんからね、ボンバー光る選手相手いますけどね。そうですね、山本代表としては、はい、この須郷選手今もう変わりましたけれども、はい、結構パワーを磨かせようという。そうですね、須郷はですね、まだまだ新人、まあ、みんな新人なんですけどね、はい、息を出してないですから、はい、少しでもやっぱり一つでもいいところを見せればそれでいいと僕言ってますんで。なるほど。さあ、エビの固め合いだ、うまく返したがカウント2、うん、これもジュニアリーグ戦のね、やった、来た八木、アサリといえばね、好勝負でしたよね、はい、まあ、共に時代を担っていこうという両選手。ちょっと心配なのは山本さん、はい、八木の脇腹ですか。そうですね、でもかなり良くなりました。そうですか、はい、もう本人あまり痛みは気にならないです。なるほど、おっと、これはうまいぞ、腕不思議だ、得意の柔道殺法、はい、
これはこの前あのジュニアリーグで八木がアサリを破ったパターンですよね、はい、アサリがアピールしたところ、宇田君と、はい、あれは三歩流なんでしょうか、それともこれはまあもともと柔道の下地があるところで三歩のまあ技をちょっと習ったというところですかね。プロレス流にするには三歩からというのは流れ的にはいいんですよ ね、 やはりね。そうですね、三歩流をプロレスに取り入れるという形がなんかスムーズに、ね、はい、はい、行きやすいんですよね、うん、あ、それもこれちょっとね、さっきいいとこ一発コルバターやりましたけれども、はい、今先ほどの飛びつき十字やられたもんでね、もう一度持ってきましたね、こちらはねもう正統派柔道路線という感じでしたけれども、一本背負いからの腕振り、しかしこれはうまくディフェンスした。まあアサリもね、ジュニアリーグ戦で戦ってますんで、まあ、八木の手の内というか、十分この辺は研究しているとは思うんですけれども、まあ、それにしても八木のキャリアを考えますと、いや、いいですね、この大舞台でね、はい、堂々としたここまでの戦いぶり。八木選手はもうね、来年は八木に始まり、八木に終わりますんで、ジェラルフィーは。いや、それであればありがたいですけども、そういう予感がしますね。福岡八木という時代が来るような予感がしますね、ジェラルフィーは。さあ、うまく対応を預けたがカウント2。あ、それもやっぱり先ほど言いましたけれども、やっぱりこれ意地をね、やっぱり自分はこう、そうですね、早くも出したから、はい、オンダートキックだ、はい、やられたらやり返せという、おっと、ドームから大歓声だ。ニュートラルコーナーからもう一度振ってるオンダートキック、あ、ちょうど痛めてるね。やっぱりこういう大技はドームみたいなところがよく湧きますね、はい、脇腹のあたりにずしりと入りましたが、サマーソルトで、さあ、その場飛びのサマーソルトプレスカウント。やはり3団体入り乱れてますから、アサリ選手も自分の技をどんどん出しますね。そうですね、これ出す暇ないともう損しちゃいますから。そうですよね、どんどん先にね、持ち味を 120% 出したいところで、ボンバー光る強烈、ダービーのボディプレスですか。あ、今脇腹を狙ったような感じで、ね、八木選手も、ね、痛めている、はい、この技はですね、はい、そうだ、これはですね、村道夫時代やった村おこしって技なんです。村おこし、パワーリフトのあれはそういうのまま前に、ああ、なるほど、もう一回見たいですね。あっと、ちょっと崩れたか、うまく肩車状態から八木が丸め込んだんですけれども、ちょっと体勢が崩れてしまったか。でも八木選手は巧みですよ、ああいうところね。さあ、ボンバー光ると八木というね、おお、強烈ボディスラム、うん、おー、危ない、パワーありますよね、やっぱりね、うん、女パワーウォリアという様相を呈してますよね、はい。もうだからほとんどのお客さん、村道夫というレスラー見たことないと思いますね。そうですね、本当に初見山という感じですよね。それにしてもその初見山が東京ドームというのも、これはラッキーといえばラッキーで、そうですね、この時代に生まれてよかったんじゃないですか、はい、うん、今ね、アサリがスカイツースターを狙ったんですけれども、やはり、お、雪崩式の一本背負いか、出ましたね、危ない危ない、ヤギの18番であります。試合時間5分経過。それも今須郷 のアシストがありましたからね、はい、やっぱり JWP 軍相手は前女とガイアですからね、お、顔面へミサイルキック、で須郷が行きますよ。今のミサイルキックはえげつなかったぞ、須郷、ね、今度は、ね、ボディトマックに、でも逆にちょっと効いたかもしれないですよ、ずしりと行きました。また JWP の方が連携でね、一日の勝負がありますから、はい、おっと、思いっきり体を預けていった感じであります。スープラトンのボディープレスですけれども、カウントは2。ニュートラルコーナーで日差しのジャンピング2パットであります。いや、須郷選手もなかなか元気ですよ、これはね、この大舞台でね、はい、第1試合、これはちょっとタイミング合わなかったぞ、 JWP、 お、場外だ場外だ、あ、アサリは何をするんだ、何をするんだ、場外で、場外で武道館に続いて、あー、危ない危ない危ない、スカイツイスタープレスというよりはアタックというか、はい、8月24日の武道館でもやりましたけどね、いやー、度肝を抜きました、ドーム大観衆があっという大歓声であります。んなんかアサリが新しい技、もしかすると今ニュートラルコーナーに大立ちのアサリに注目してください。何かやるかもしれないよ。さあ、ジャンボスープレックス2連発から、何かやるかもしれませんよ。今指示をして、ボンバーに指示をして立たせろというのは何でしょうか。
空中でなんかひねってミサイルキックのようなミサイルキックですか。おっと、ダウンでフリー。今の技はまあこれドーム用のオリンタルということなんでしょうけれどもね。6分53秒、ね、6分53秒前から前方回転してシャバリーがアマリン選手の勝ち。なるほど、これによりまして赤子がオンバーするシャバリーがアサリー組の勝利でございます。フライングスクリューキックというようななんか、なるほど、まあそれにしても第1試合、はい、ちょっと意表をつかれたこう飛び方されてましたんでね。そうですね、どういう風に来るか分からなかったんで、はい、全くディフェンスの仕様がなかったという感じですけれども、はい、宮本さん、はい、惜しくもジュラブリピタック敗れましたけれども、ね、コーナーに飛ばして八木が登った時に、はい、八木がまだ体勢を固めてなかったですよね。なるほど、あれはもったいなかったですね。まあそれにしても、はい、ドームのオープニングマッチを飾るにはふさわしい、まあ、非常に生き生きとしたファイト、よかったですね、小気味良いファイトが繰り広げられました。山陽食品株式会社の前より札幌一番味噌ラーメン3ヶ月分が贈られます。見事オープニングマッチを制しました。お二人がこちらの方に持ってまいりました。はい、どうぞ。お疲れ様でした。最後のが初めて見せた技ですか。そうです。ちょっとまだアサリが、アサリが、あれ、アサリが浅かった浅かったんですけど、でもこれからもっと研究していって、また自分の技ものにしていきたいと思ってます。スカイツイスタープレスもね、場外に見事決まりました今日は。はい、ね、はい、はい、非常にいい戦いだったと思いますが、さあボンバー氷川選手も非常に何か自分のね持ち味を前面に出したっていう感じ見えましたけど、いやまだ 100% を出し切ってないんで、そうですか、次は 100% 出し切るように、すごく落ち着いて戦ってたように見えましたが、どうだったんですか。そんなことないですよ、緊張しました。そうですか、はい、はい、久々なんで。それにしても何か見事なねコンビワークも見せてもらいました。本当におめでとうございました。ありがとうございました。女子で試合するの初めてですよね、ドームで。できればね、やっぱりうちの方が勝ちたかったんですけど、本当にもう勝負、ね、運ですから、もうちょっと攻めておけばよかったですね。少し残念です。自分は初めての対抗戦ということで、すごいやる前からすごい緊張してて、でリングに上がってからもすごい緊張で、とりあえず舞い上がっちゃった状態で、でも自分一番キャリアが短いんで、とりあえず気迫だけは負けないように元気よく行こうと思ってたんですけど、結果的にホール取られちゃったんで、やっぱり悔しいですね。そういった技は予期してなかった、変わった技ですね。ですよね、多分あんまり分かんないですけど、多分初めてだと思うんですけど、この全然予期してなかったので、はい、第2試合はドーム超ミゼット商戦と題して行われますが、ザ・グレート・リトル・ムタ選手とブタ・ゲンジン選手です。さあ今日はどんな試合を見せてくれますか。角学 X を潰します。潰します。なんか唇が震えてますが、さあブタ・ゲンジン選手はどうでしょう。ブーということでした。青コーナーは2人の攻撃を一手に引き受けるという角掛け X 選手ですが、今日は2対1のハンディキャップマッチですかね。問題じゃないよ、うん、俺はこの前勝ってんだあいつらに。なるほど、そうですか。2人束なって気温が関係ねえよ。関係ない、うん、お前もやろ。何やってんの汚いな。じゃ あそれでは今日はですね、客を引かさないように頑張っていただきたいと思います。全試合特別試合、ドーム超ミゼット商戦変則マッチ、時間無制限一本勝負を行います。青コーナー、衝撃のデビューを飾った七夕キャラクターも出るたびにお下劣となり、観客の女性に触りリング上で全裸になり、先日は脱粉までした男。
永久追放となるのか、それとも貴乃花のように連勝記録を伸ばすか、謎のミゼットレスラー110パウンス角掛けシルバー X。 赤コーナー、史上最低のキャラクター全然つまらないのにまた出てきてしまいました。記者会見では会場中を引かせた男、今日は山本美憂選手に一目惚れしてしまいました。顔を塗ってもスケベはスケベ、デブはデブ、180パウンス豚ケンジン。同じくラスタトンネルズで運転から落ちて以来お茶の間の人気者になったキャラクター、今日はうまくドッキリを吹いてくれるでしょうか。悪魔が来たりて緊張してます。90パンスグレートリトルムーター。まあまあです。レフリーゴールドハリセン太郎。さあ第2試合です。この大きなねビッグエッグで超ミゼット挑戦というふうに、ね、題されました特別試合、時間無制限一本勝負、グレートリトルムタ豚原人対角掛けシルバー X という、ね、ハンディキャップマッチということになりました。そして放送席には何やら怪しい解説者が私の横に座っております。よろしくお願いします。相模軍団の史上最低のマネージャー坂上聖真です。どうも。いきなり X の野郎はね疲れてきましたからね。試合前一触即発でしたけれどもね、今日は X は影響追放ですよ、これで、ね、X、あとリトルブタには叶いませんよね、 X、うん、ちょっとまあそれにしてもねいきなり速攻ですよ、もうね。おっと、ムタバリのね、側転からのエルボーでありますけれども、おこれはムタバリ、どっから見てもグレートムタだ、ね、ああ、ムタゲンジは私はもう相模軍団から破門しましたんで、あ、破門ですか、早くも X に挑戦してね、おお、しかしいいですね、負けましたんでね、破門です。あ、カバゲンジも破門させましたから厳しいですね。うちにはね、牛ゲンジンとかですね、鹿ゲンジンとかイノシシゲンジンとかいろいろいますから、まだまだそんなにいるんですか、鏡軍団には、いやいやいや、破門なのにこれお情けで出てるんですよ、前場にお情けかけてもらって、あら、お情けで東京ドーム、すごいですね、相模軍団今度じゃあ総動員で、いやいや、相模軍団はオールスター戦やりませんか、いやいやいや、坂下博士が解散したんでね、相撲軍団を、うちの相模軍団も解散して、来年は解散ですか、おっと爆弾発言ですけれども、東京都プロレスリングを作ります、ね、東京都プロレスリング、あの東京都じゃないですよ東京都プロレスリング、なるほど、はい、あ、こちらもね、なんか今日は X、いつもと X でもなんだか、これ地元の普通の止め蔵と一緒ですか、止め蔵と一緒ですからね、リトルムタもついでになんか一緒じゃないですか、おっと、まあやはり定番は定番ということで、ドームだろうが後楽園ホールだろうが、やはりこのね、ずいぶん今日急いでますね、なんか早く終われって言われてるんじゃないですか、これ、あ、巻き入ってますか、まあそして注目はレフリーのね、いやこれね、金屏ブハリ戦、こちらの方もいつもにも増してドーム特選という感じですけどもね、まあリトルと X ジングルだったのに、これほら豚の野郎がこう全然にお情けかけてもらって出てるわけですよ、しかしあれですね、ここで破門したんですから、相模軍団からは、私はもうやらない、あ、なんか、なんか豚調子乗って、私はちょっと行きましょうか、これちょっと困りますね、おっと、まずこの花道最初に誰が利用するかと思ったら、ねえ、これ井上京子がこの花道をとやろうかって言ってたんですよ、そうすると絵になるんですけどね、おっと、大車撃って、これはあの大車攻撃幻の米原人対ウィー・ウィルキンス・ジュニアの再来か、ロープに顔をぶつけ、そして台車の手すりに後頭部を強烈に打ち付けていきました、角掛けシルバー X 大ダメージであります。いや、豚源氏いいじゃないですか、いや、豚はもうね、豚必死なんですよ、これこれ復活はないんですか、いやいや、お情けでこれ、ただ出てるだけですから、ただ出てる、いや、これこの上は何ですか、この技は、おっと、今日はもう X 最強だっていうのに、今日は何もやばいよ、あっとアピール、強烈にハリセンが入った、
いや、我々相模軍団はね、アルティメットトーナメントにカバ源氏出そうと思いましたね。アルティメット、でカバがビビったんで豚をこう連れてきたんだけど、豚の野郎は負けたんだよ、Xさん。ねえ、いやー、アルティメットですか。こんな X 今日5大必殺技あるんですよ、X ガトメとか、X スリーパーとか。そうしますと出しもしないで、なんでこんな弱いんですか。豚源氏対ホイスグレーシーの夢の対決。いやいや、あの道プロのグランナニワがですね、アルティメット出るのを聞きますけど、我々相模軍団の方が早かったんですよ。なるほど、アルティメット出るって。アルティメット大会ってのはその、いやいや、だからマネージャーが入ったりできるんですか。そうそう、我々はね、相模軍団ライバルは木本城さんですからね。ライバルですから。この城さんの野郎がなんかアルティメット出るらしいから、私はね、坂上スマッシュも出ようかなと思ってますけど、ね、出られる。坂上さん、はい、自ら、はいはい、なんか城さん出るらしいんで、1回戦でやらせてもらおうかなと思って。1回戦で、とりあえず城さんの野郎ちょっと狙ってるんだよね。我々、まあ、坂上軍団として、まあ、来年は東京都プロレスリングです。東京都プロレスリング、東京都じゃないですよ。東京都プロレスリングですから、向こう坂下の野郎がね、東京プロレスリングやってるそうですけど、こちらは東京都です。あ、いや、リングの方見ましょう、ちゃんとね。いい加減リングの見ましょう。しかし長いですね、今日ね。長いですね、これ長いですね、これ無駄にタグマッチ、変則タグなんかやってるから、この長いですよ、なんかシングルマッチしておけばよかったのにということですけれども、 X の野郎は今日ちょっと制裁書いてますよね、ここまでね。なんかジジイみたいですね、今日の X はね。これタイツでも流してた方がいいんですよ、この前の川崎みたいに。ね、リトルと、バーケー幕出し状態のね、リトルとね、ブタマン今日は流しましたけど、やっとハンディキャップマッチらしくですね、ツーフラットの攻撃ですよ。あー、ファンタスティックフリップを狙ったんですけれども、これはね、豚の頭部、はい、豚源氏の陰謀ですよ、これ。これリトルが目立とうとしてるんで、豚バーッと外したんですよ、これ。あー、豚源氏の下高ですね。もうあいつも今日、あいつも見かけによらず下高。あー、STF だ。完璧に返って、あっと、あっという間に決まってしまった。 STF ですか。強いぞ強いぞ、グレートリトルブタ。これは角掛け室の連勝記録ストップですか。これは赤コーナー、今日何もやらなかったですね。豚ケンジン組の勝利でございました。どうですか。それでは勝利者トロフィーが贈られます。この試合に最もふさわしいプレゼンテーター、カバケンジンより、これはまあ今プロレスカバケンジンより勝利者トロフィーがあった矢先に、私は聞いてないですよ。送られます。おっと、今マネージャーの坂上瀬真氏が、私は聞いていないと憤っておりますけれども、いつの間に帰ってきたんですか。逃げたのかお前。カバなんか挑発してますよ、バカみたいに。カバ現人はドームのオーロラビジョンに顔をドアップですよ。これカバなんかペイントがやけに鮮やかですね。カバのペイントがカバダメだな、反応してんだから。あいつマイクマイクだ。いや、しかしドームのこのおい、どうせ上がってんの。なんか5万人の大観衆の前に今晒されてますけども、カバ現人どうすんだよ。早く引っ込んだ方がいいんだよ、これ2対1だから負けてくる。お前には勝つ、俺は2人とも芸がねえんだから。おすいません、永久追放なんですけど、終わっちゃったんですよ。いや、早く帰った方がいいですよ、これ、ね、さあ、その永久追放の、みんな、ね、まあこれでカバ源氏も、豚源氏も、X もみんな永久追放して、相模軍団もひとまずね、幕を閉じということで、なかなか、そうですか、一見落着ドーム、なるほど、めでたしめでたしというわけで、じゃあ、今度はね、東東京プロレス、はい、東京都プロレスにね、期待したいと思います。坂上瀬真でした。どうもありがとうございました。どうも。見事勝利を収めましたグレートリトルムタ、そして、豚源氏のお二人です。はい、どうもお疲れ様でございました。さあ、見事、角掛けシルバー X を永久追放に追い込みましたが、今の気持ちはどうでしょう。失敗したのが悔しい。ちょっと一箇所ね、はい、ちょっと心配しましたけどもね、はい、それが悔しいです。あ、そうですか。はい、はい、豚源人はどうですか。ブー、ありがとうございました。見事な勝利を収めましたお二人でした。なんだよおい、俺にはもう一つ命があんだよ、バカ野郎。今度はそれで戦ったら2対1だから負けたんだ。1対1だったら絶対負けない。俺はカバだろうが何だろう、カバでもやってみ、あの3人1対1人ずつだったら絶対勝つ。俺自信ある。絶対やるからな。わかったか。覚えてくんだろ。全城 &JWP ジュニア未来闘争リーグ戦の決勝戦ということになりましたが、これは全日本ジュニア選手権ということになります。さあ、チャレンジャーの玉田理恵選手ですが、このドームでね、はい、シングルマッチをすることになりました。どんな気持ちですか。すごい東京ドーム
今見てきたんですけど、すごい大きなところで、大きなところに立たせていただけるかどうかも分からなかったんですけど、ジュニアリーグの決勝戦とあとベルトもかけられることになったんで、すごい大きいチャンスだと思うんで、もうガンガンドロップキックをぶち込んで、絶対優勝とともにベルトも取りたいと思います。そうですか、はい、期待しております。頑張ってください。青コーナーはチャンピオンのキャンディー奥津選手ですが、今日はどんな試合を見せてくれますか。玉田選手はどう思ってるかわからないんですけど、自分としてはジュニアリーグの借りを返したいと思ってるし、玉田選手は気迫がすごいんですけど、今日はそれ以上の気迫で自分もぶつかって必ず防衛します。そうですか、はい、はい、頑張ってください。期待しております。コーナーから挑戦者、全日本女子プロレス玉田理恵選手の入場です。フジテレビジョン様より両選手レフリーに花束の贈呈でございます。チャンピオンキャンディー奥津選手よりチャンピオンベルトの返還です。本日の第3試合、全城 &JWP ジュニア未来闘争リーグ優勝戦、全日本ジュニア選手権試合、20分一本勝負を行います。青コーナー、全城 &JWP ジュニア未来闘争リーグ戦第2位、3勝2敗、得点6、全日本ジュニア選手権保持者 JWP135 番号キャンディー奥赤コーナー、全城 &JWP ジュニア未来闘争リーグ戦第1位、3勝1敗1分け、得点7、挑戦者全日本女子プロレス125番号玉田理恵、レフリー乱馬賞。さあ第3試合です。全城 &JWP ジュニア未来闘争リーグ優勝戦、並びに全日本ジュニア選手権試合ということになりました。20分一本勝負、玉田理恵対キャンディー奥津、ともにリーグ戦は1位対2位ということであります。さあ今ゴング、山本さん、はい、前場のね JWB ジュニア未来闘争リーグ戦の、はい、まあ当初はキャンディーはまあ大本命ということで、はい、まあアサリか玉田前か、この辺りはね、うん、対抗で並んでたわけですけれども、はい、玉田が出てきました。そうですね、今年の横浜リーナ、はい、で、まあ、奥津と玉田選手当たったんですけども、はい、完璧に僕は気迫で奥津は負けてたと思うんですよね。なるほど。でやっぱあのままずっと玉田選手が成長続けてましたんで、これはもう、はい、順当な僕は結果だと思うんですけど、まあ堂々のねポイント7の1位でしたけどもね。お、三角というブランチャーいきなり出してきた、うん、ドームに華麗に舞いました。以前の横浜と同じ展開ですね。はい、浜田選手はね、そう試合内容いいんですよ ね、はい、とね、このジュニアの前川選手とか浅田選手いますけれども、総合的な内容はもうやっぱり玉田が上だったんでね。なるほど。おフランチャーの返し、はい、返しです。これも横浜、そうですね、同じような、はい、やられたやり返し、ガイアジャパンじゃありませんが、
こういうところがありますよね。だからいいんでね、やっぱり全然これ来るなって僕は思ってましたけれどもね、あの1位で来るっていうのはね、まあ、あのキャンディ選手と1位か2位かその辺はちょっと微妙でしたけれども、はい、この決勝まで駒は進めんじゃないかなっていうのはね、現状側は玉田理恵が来るかなというありましたよね。なるほど、僕は奥津も言ってましたけども、あの今までその横浜リーダー含めて1勝1敗なんですよね、はい、リーグ戦も入れて、はい、で僕は両方ともやっぱり奥津を負けてるに等しい内容ですから。あ、そうですか、はい、今日はもう奥津は相当あの期するものがあると思いますよ。そういった意味でもね、開始早々のあの三角飛びパンチが現れているという感じですけど、ジャックナイフだ、これはカウント2。うん、今のはなかなかスムーズ、最近もう一つだったんですが、そうですね、奥津もこのところちょっとな、まあ、スランプというか、うん、あの技がなかなかこう決まらなかったりというところで ね、本人もかなりこうジレンマがあったようですけれども、今日はなかなかどうして奥津本人の良さが出てますね、はい、もともとこう素質に恵まれてるんですからね、一つ一つをもう一度丁寧に確認していけば、うん、またあの試合内容はどんどんね、またあの元に戻るというか、もっと良くなるというか、そうですね、あの復活してくると思うんですよね、はい、ちょっと雑になってる部分、先へ先へどんどん技やっていこうとかね、いいところが見えてて、一つ一つをこう抑えが効いてなかったという感じだったんですけどね、一つ、まあ、丁寧に一つ一つ技を出していけば、技の数も豊富ですしね、キャンディオクス選手の方が、やっぱり玉田理恵選手よりも、ね、あの2年ちょっとでこれだけ伸びてきましたから、はい、本人はやっぱりプロレスやってて楽しくてしょうがなかったと思うんですよ、でその楽しさに溺れちゃって、今菅原さんに言ったみたいにね、一つ一つ技に対するケアが足りなかったかもしれないですよね。何でもできるタイプなんでね、面白いと思うんですよね、何でもこなせるんで、でね、これもあれもというね、非常に器用な選手ですから、まあ、ただその腰の調子がね、まあ、悪くなってから、はい、なかなかこう思うようにこうプロレスができなかったという部分もあるんでしょうけれども、うん、腰の怪我は結局これはもうね、治らないらしいんですよ。あ、なるほど、ですからあのいわゆるこの怪我と付き合っていくということですよね、うまくね、はい、まあ、レスラーですから満身創痍でね、常に戦っているのはこれやむを得ないんですけれども、わー、強烈ミサイルキック、これはすごいですね、ランニングドロップキックだ、いやー、それにしても玉田のドロップキック、これもうドロップキック一発でドームの大観衆が、そうですね、わーっと盛り上がるという、もうドロップキック一筋ですよ、もう本当にドロップキックと、ね、ドロップキックはないんじゃないですか、はい、どうも一発で沸かせられるというのは、ドロップキックともミサイルキック、ね、はい、これはまあ同じ、まあ、蹴り技ですけれども、今一発だけでね、こう片指、逆指いってますが、はい、もう何発も何発もね、まあ、ドロップキック30発ぐらいやるような心構えでね、はい、それのみで言ってもいいと思うんですよ ね、 そ う、 ですね、そういう意味ではその辺のこう望む心構えはどういうふうにやってるか、うま、はい、さではやはりキャンディー選手がね、一日の長というか、キャリアということではなくて素質とかいろいろセンスということを ね、 そうですね、引き出し持ってますから、それで立ち向かうのはなかなか難しい部分があるかなと思うんですよね。今やっぱ玉田理恵勢いがあるんですよ、はい、それをやっぱりドロップキック、ミサイルキックという形でね、連発していくという風に形で見せるということがね、はい、まあ、彼女にとっては感じじゃないかなと思うんですけど、まあ、あのちょうどねドロップキックも2種類こう使い分けてやりますので、まあ、いつもなら3連発4連発というのもあるんでしょうけど、まあ、この後きっと狙ってくるんでしょう、玉田リーグ戦では3勝1敗1引き分け、堂々の第1位でこの決勝に進出ということになりました。まあ、全日本ジュニアの、ね、ベルトかかってますけれども、元はといえばこの人もそうです、ね、チャンピオンベルト巻いてた時期もありましたから、まあ、そういった意味ではなんとかね、この奥津からもぎ取ってというところも本人かなり意識してるんじゃないでしょうか。みんな前場の、まあ、このキャリアの浅い選手たちはみんな JWP のキャリアの選手をね、はい、標的にして、まあ、チャパレード浅い選手もぜひキャンディ奥津選手からベルト取りたいと豪語してますしね、はい、みんな目標になってるんですよね。華麗にぴょんぴょんぴょんと三角飛びからの体を預けてカウントは2、ボディアタック、お横から飛びついてうまく、まあ、最近よく使うんですよね、玉田はね、カニバサミからのね、回転技ですけれども、逆に振り返して、あ、これはね、こちらも玉田得意の、はい、自ら回転してボディアタック、はい、そのまま体を預けていってカウント2、うん、ここで一気に自分のパターンに持っていく、あった、これはうまくすかした、ち
ちょっとタイミングが半端ですね。キャンディ早いぞ、非常にコーナートップロープもねスススッと上がっていったんですけれども、ちょっと奥通距離を狙いすぎましたね今、お互い外してしまいました。おドロップキック連発でいくのか、連発だ連発。さあ玉田得意の殺人フルコースになっていくのか。またやはりミサイルキック、最後はミサイルキックで今度はまともに当ててやろうというね。そうですね、いったー、行きましたね。対角線ニュートラルコーナー逆サイドまで吹っ飛んでしまったキャンディーオクス。おこちらからも行きますか。もう一発行きますね。ボディープレスですか。カウントどうか、危ない。おおキャンディーちょっと危なかった。逆にもう一発食らわなくてプレス行ったおかげで返せたという部分もありますよね、そうですね、こちらもねオクスのオリジナルでトップロープに戻って今度はお返しであります。まあこちら何かこの重量感のあるミサイルキックでありましたけれども、さあランニングネックブリーカードロップカウント2。山本さん、奥津ここまでどうですか。かなり冷静な試合運びのように見えるんですけれども、はい、はい、お、なんでしょう、なんでしょう。三角飛びからダイビングエルボーか。反転してボディアタックですね、はい、さあ、カウントどうか。おお危ない、ブリッジで返していた球だ。今のはその飛ぶ華麗さよりもダメージの方を狙いましたね、はい、的確にこう当てていったというかね。そうですね、はい、危ない危ないぞ。おっと、こういった一瞬とね、まあ、あの丸め技というのもねちょっと怖いですよ。あの位置で出すのは珍しいですよ、はい、お、さあ流れ式だ流れ式。奥津何を狙っているのか。あ、もうミサイルキック一つですよ。お、ぴょんぴょんと乗って、あ、最上段まで切り合いに乗って、おっ、これは素晴らしいノーザンライトスープレックスの流れ式だ。さあジャーマンかジャーマンか、ああ起き上がりこぼしジャーマンであります。これももう最近はねローリングジャーマンに代わってこの何でしょう、ロコモーションジャーマンと言いましょうか、はい、これも靴のオリジナル。おっと4連発だとホールだぞ。あーっとカウント3。うーん、玉田はあっさりとキャンディのジャーマン地獄にはまってしまいました。ちょっと今ね左手を腰に当てがって痛そうな表情を見せましたけれども、キャンディ、まあそれにしても終始落ち着いた試合運びで、まあ自分のフィニッシュホールドに的確に持っていったという、まあそんな印象ですけれども、はい、ジャーマン連発に持ち込んだらもう絶対それで決めてやるぞという、それを満を持して連発のジャーマンを出したという感じでね。そうですね、見事全日本ジュニアのベルトも防衛に成功ということになりました。山本さん、キャンディについてちょっと一言お願いいたします。そうですね、今日は、まあ、自分の持ち味を存分に出して勝ったと思うんですけども、はい、やっぱり玉野選手の勢いはまだまだ衰えてないですよ。勝ちました JWP キャンディ奥津選手には全日本女子プロレス協会顧問石目和夫様より認定書が授与されます。認定書、キャンディオクス殿、あなたは東京ドームで行われたドーム頂上大戦全日本女子プロレス協会並びに JWP 認定全女 &JWP ジュニア未来闘争リーグ決勝戦兼全日本ジュニア選手権試合で見事勝利を収められました。ここに認定賞とチャンピオンベルトを贈り、その栄誉を称えます。平成6年11月20日 JWP 代表取締役山本正俊、全日本女子プロレス協会顧問西目和夫、全日本女子プロレス協会コミッショナー上田真嗣、今認定賞がキャンディーに手渡されまして、見事防衛成功ということであります、はい、まあ、キャンディーもそして勝利者賞は内外タイムズ運動部福島紀之様より記念品が贈られます。まあ去年の12月ですか、両国でタイトルを奪って以来、これはね、長期政権の予感というかですね、チャパリタアサリ選手から取って、
まあ、ちょっと安定期に入ったような感じですね。はい、そうですよね。株式会社都知事権ジュニアのベルトはたらい回しされてね、LL にも行ったりとか、ね、もう各団体たらい回し今誰が持ってるんだろうっていう状況もありましたけれども、はい、1回ずつ移動するような形もありましたけれども、やはりキャンディオクス選手をこれジュニアとしての目標としてね、3000とそうです、ね、今回も確立したというか、はい、どこでやっぱり、まあ、これと同時に、はい、株式会社取締役、まあ、ベルトの価値というか、そうですね、こういったものをどんどん高めていってほしいなという、そんな気がしますよね。防衛を果たしましたキャンディ奥津選手、こちらの方に戻ってきました。お疲れ様でした。このドームで防衛を果たした気分はどうですか？前回ジュニアリーグで本当に負けてるんで、今日は絶対負けられないっていう気持ちでやったんで、借りを返しましたね。はい、ドームで戦ってみてどうでした？やっぱり試合が始まる前からすごい緊張してたんですけど、実際試合が始まるとそういうのは関係なくて、玉田選手も今まで自分ライバルっていう呼べる選手がいなかったんですけど、これから呼んでいけそうな選手だと思います。これから一緒に争っていきたいです。はい、どうもおめでとうございました。ありがとうございました。悔しいです。やっぱり力が及ばなかったのかなって思いますけど、もう一回やりたいです。もう一回自分に挑戦させていただきたいです。だから何回かこれから防衛戦とかジュニアのタイトルの試合がオクツにあるかもしれないんですけど、自分は奥津からベルトが取りたいんで、もう一回どこでもいいからチャンスをいただきたいです。悔しいです。第4試合はテキストオブレスリングと題して行われます。赤コーナー差し詰めプロフェッサー役でしょうか、南鈴鹿選手です。今日も艶やかな衣装で、そうですね、地味なんで試合が、ちょっと派手にしてみました。水着の方も今日は初お目見えという感じですか？そうですね、でもちょっと水着の方が暗い。ああ、そうなんですか。はい、まあ、それはちょっと、はい、リングに上がってからお楽しみということで、はい、ちょっとなんか首を痛めてしばらく戦列を離れてた。そうですね、はい、10試合ぐらいしてないんです。どうなんですかその辺は？あんまり良くないですね。はい、じゃあ今日はちょっと気になるところですが、ね、せっかくのドームですからね、大きいんでね、で今年最後の大場所なんで、絶対勝ち取りたいなとは思ってるんですけど、はいはい、期待しております、はい、頑張ってください。そしてこちら青コーナーはガイアジャパンのカオル選手ということになりますが、久々の素顔でのこういう、ね、はい、インタビュールームになりますが、今日はどんな試合見せてくれますか？今日はテキストオブレスリングって言われてますけど、そうですね、まあ、そういう風なレスリングになったら困るんですよ。お、というのは？そういうのはもう脱皮しようと思ってるんで、ですんで、まあ、皆さんの期待を裏切るような、あくまで勝負にこだわっていきたいと思ってます。そうですか、はい、また違ったカオルが出るということですね。はい、はいはい、期待しています。コーナーから全日本女子プロレス南鈴鹿選手の入場です。
の第4試合テキストオブレスリング30分一本勝負を行います。青コーナー150パウンドカオール、赤コーナー全日本女子プロレス150パウンド南鈴鹿、レフリーチャーリーヤゾ。さあ第4試合です。テキストオブレスリング30分一本勝負、全日本女子プロレス南鈴鹿対ガイアジャパンカオールの一戦ということであります。まあこの試合テキストオブレスリングという、ね、ネーミングされてますけれども、まあ、まさに、はい、菅原誠です。前の試合から戻ってますけれども、そうですね、坂上様坂上しましたね、あのどっか怒りましたので、あそうですか、追放ですか、はいはいはい、もう今日は来ませんので大丈夫です。あそうですか、はい、試合行きましょう、試合行きましょう、ね、はい、この南対カオル、まあ、いきなりなんか早いですよ攻防が、はい、じっくりね見合うんじゃないかなと思ったら、うん、南は積極的にね、行きましたね、カオルがやっぱりこれぞプロレスリングプロレスの教科書というまあ見せてくれるんじゃないかというね、このドームに集まった大観衆も期待してるんじゃないかという気がしますけれども、なんか南選手は最近ちょっと首を痛めてですね、はい、しばらく休みたらしいんですよね、はい、まあドームとなったらこう決まってるカードですから、多少のあれはみんな持ってるでしょうけれども、そうですね、怪我というかその辺はもうね押して出てくるということだと思いますが、はい、南もニューコスチュームでかなり、そうですね、まあ、南としては今年でその10周年ですか、はい、迎えまして、うん、そしてこのドームでね、うん、シングルマッチということで、うん、まあ、一つのレスラーとしての節目、うん、という年になったわけですけれども、うん、さあレスリングの教科書と言わんばかり、これぞ釣り天井という高々とロメロスペシャルを決めてきましたカオル。まあ、南選手いつもというか、まあ、ビッグマッチの時に得てしてですね、はい、かつてハーレー選手とのシングルとかですね、はい、穂積豊子選手とのシングルとかですね、割と前半の方の試合でシングルを組まれてですね、はい、まあ、言い方悪いですが対戦に影響のないカードというかですね、対戦に影響のない、はい、全体から見ると地味な、はい、まあ、今日にしていましても、はい、全22試合の中で、うん、地味な方と、ね、ね、言わざるを得ないカードという、はい、部分で、まあ、こういう風に登場するケースが多いんですけれどもね、はい、まあ、じっくり見てもらいたいんですよ、もうこの早いまだ第4試合ですか、うん、この時点でプロレスというの奥の深さというかね、うん、細かい上手さ絶対ミスしない南選手とか、まあ、カオル選手にしてもキャリアありますから、はい、細かい技のね、今これはカンパーナの逆リバースのカンパーナですね、こういうのシュッと下げなくいきましたでしょ、下げなく、まあこの2人はその同じようなそのな、まあ、悩みというかですね、あまりにもこのスムーズというか技への移行がスムーズなだけに、逆にこのメリハリのなさとかですね、そういったものがどうしても目立ってしまう、まあその辺が裏目出てるわけですけども、まあフロート好みといってはですね、まあ本人でそんなに意識はしてないんですけれども、どうなんでしょう、やはりこのドームというね大舞台で、まあそういったこれぞレスリングといううならせるようなね試合を、まあ、じっくり見せてほしいなという、まあ、私の個人的な意見ですけれども、山本さん、はい、ガイアジャパンに、ね、参戦というか、あ、ガイアジャパンから JLRP で、はい、まあ、旗揚げしてから JLRP、はい、カオル選手、大槻がやはりあの自分の団体、長谷選手、メンバー、ヒカル選手とこう3人こう出てますけれども、マスクを取ってから、はいはい、ファイトスタイルがとにかく、序列に変わりましたね、はい、まあ、今まではルチャドーラということをあまり認識するがためにね、はい、非常にこの、まあ、本人も割り切ってなかったのか、中途半端な、まあ、あの札幌で尾崎真由美に勝った試合なんか、素晴らしかったですよ、最後ね、ラーマヒストラル。まあ場外尾崎が椅子で膝を、はい、攻撃したんですけども、はい、まあ、あの膝を、まあ、古傷ですよね、やってうずくまってたんですけども、尾崎はこいつはもう膝がやったから立てないぞとアピールしたら、今度は自分で自分の膝を薫選手がてっちりぶつけて、はい、痛くないんだよって、ね、あの気迫には本当にびっくりしました。そういう、まあ、アピールなかったですよね、アピールみたいなことはね、ああそうですか、まあ、ああいうあの試合はある雑誌にシュープでしたっけ、はい、カオルのベストバウトだというふうに、ね、はい、前田カオル、インフェルナルカオル、カオル史上ベストバウトというふうに、ね、というような、なんかシングルベストバウトなんていうふうにね、ありまして、実は今日 の南選手の試合なんかも、はい、カオル選手もガイアの看板背負ってるわけですから、はい、そうですね、新築指導とかあると思いますよ、そうですね、あ、南が
南もね最近アピールするんですよ、すごくお客さんに、うん、武道館でも第1試合の8人タッグでやってましたけれどもね、うん、なんかあえて激しいところ見せたりとかですね、うん、お客さんにこうやってちゃんと見てくれよみたいなね、まあ、拍手してくれるでもいいじゃないかっていうような部分で、あまりにもね的確に決まっちゃうんですよ ね、このマックブリーカーもね、切れすぎて逆に、切れすぎて逆にインパクトにかけちゃうんですよね、うん、おサードロープをうまく利用して、カオル選手も今ね、タルトモールタルで切って取ったんですけれども、カオルの今身のこなしなんかもムーンサウトなんかのと同じですけれども、はい、おっと、ね、あターボもうまくかわして腕を取って、あうまいぞ、南うまい、あ逆さ抑え込みだ、この辺りはなんともプロレスらしいというか、5分経過、5分経過、そんな攻防でありました。でカオルも今執念の感じがありますよね、今の絡みではね、はい、前だからラリアットをかわしたが、すんなりやられちゃった、お互いにかわし合ってトップロープ、ね、すんなりやられちゃった時もあったんですけどね、おお南がラリアット、この辺り激しさが出てますね、飛びますよ、出ましたトペ、まあ、この辺りも南の得意技であります、トペで体を預けていきました。もうこの南のトペって何度だか見たことあるんですけど、外したことないですもんね、久しぶりに見ました、トップロープからの、なんと言うんでしょう、ジャンボキックみたいなやつですけどもね、フットキックなんていう変な名前前も言われてましたけどそうですか、当たり前なんですけど足抜いてるんで、ちょっと当たり前なんですけど、はい、いやこれやっぱ執念、カオル選手がね、あれ顔つき変わりましたけれども、はい、これの執念感じてる、カオルのジャーマンだ、しかしこれはニアロープ、昔はさらさらっとこう流してそうですよねあまりにもスムーズに試合がですね進行していって、小川がさらさら流れるような試合だったんですけどね、はい、今やっぱ激流というかですね、流れを、あ張り手だ、自分から変えようってところありますよね、張り手を一発見舞っていった、やっぱり長与千草流のちょっと間のプロレスというか、ね、気迫が一つ入ってますよね、それプラスやられたやり返せというやっぱり部分で、はい、あいいですね、南も張り手で返したところをまたカオルが張り手で場外に落として、あスワン式ダイブだ、スワン式のプランジャー高々と待っていきましたカオル、まあ、ドームです、ドームみたいなところ、これ大きな会場でね、ああいうフライング技というのは非常にこの見栄えがいいですよね、うん、これは何でしょう何でしょう、おっ、おっと、7なんとスワン式のムーンサルト、いやいや今もうお客さんが意表をつかれたこの動撃というか、まあでもカオル選手のバネならこのぐらいね当然できるんですよ、ね、もう一回、あーしかしこれはやはりレスリングマスター南2度同じ技を食うということはありませんが、ラーマヒストラルだ、この技で数々の強豪を倒してきたか、カウントマン、今のは南危なかったですよ ね、ラーマヒストラル惜しくもカウント2、しかし前田、あ、じゃあ、あのカオル選手強引に決めるところはやっぱり執念ですよこれはね、はい、おっと、あちょっと崩れましたか、体をひねってあのままね、はい、交差して足を交差しての回転エビ固めだったんですけれども、この辺りはメキシコルチャ殺法であります、南選手は上背ありますからね、こう絡みつけてる、はい、ね、あこれはフライングヒップドロップを狙ったんですけれども、モロハの刃、逆に広角度パワーボムを食らってしまう羽目になってしまったか、危ない、もう一発、おっと広角度タイガードライバーだ、あっとカウント2、かすかに右肩が上がっていったカオル、まあ、南選手はこれからもうこれをくるっとこう旋回するバージョンとかですね、はい、最後ドライバーにするパワードライバーっていうのもありますからね、はい、そこまで行かれちゃうとカオル選手は危ないですよこれは、裏カンナナだ、裏カンナナ、がっちりと固めたが、あ逆に体を入れ替えてカウントはどうか、いやあれもう一発行かれたらもうおしまいなんですよ、どんどんあのエスカレートして激しい方激しい方にね、最後はもうドライバーの形で決めるってパターン持ってきますから、みんなの前ね、あれはやっぱりしなやかさで感じますよね、なだれ式アームホイップ、超高角度であります、おう、危ない危ない、南これは菅原さん、僕はですね、はい、なんかあの、まあ、カオル選手の前ユニバーサルいましたよね、はい、
なんかこのドーム道の駅勢活躍の予感がちょっと、ね、この辺りからなるほど、ああ膝の剣山ムーンサルト、南が今トコイラで試合を終わりにしてやろうというフィニッシュのアピールから強烈パワードライバーです。パワードライバー、うわものすごい高角度、タオルの体が黒字に曲がったまま、エビ固め南鈴鹿選手の勝ち。黒字のまま固まってしまったような、これは、ね、そんなフィニッシュであります。いやこの技はこのパワードライバーがさえあればね、まあ、V トップウーマンに出ても勝ち抜けるような技なんですよね。危ないというか、ものすごくデンジャラスな技ですよね。もう北斗晶のノーザンライトボムに匹敵するような、ね、パワードライバー、もっとアピール、まあ、これがあればね、本当にまだどんどん上の人にもね派手にアピールできると思うんですよね、はい、あの最も地味だと思われた試合がこれだけ盛り上がるというのがまた面白いですよね。そうですね、まあ、先ほどイミジクも山本さんが道プロ勢の活躍の予感というふうに言ってましたけれども、やはりこの華麗な空中殺法というんでしたら、 そうですね、そういったものというのはこのドームというのは ね、 受けますよね、非常に映えますよね。まあそれにしてもフィニッシュ、南の強烈なジャンピングパワードライバー、ただいまの試合9分33秒エビ固め全日本女子プロレス南鈴鹿選手の勝ちでございます。あれはもう完全にあの南がジャンプしてカオルが落ちた後に南が落ちる、そうですね、高さ落差ですもんね、高さありますからね当然ね、はい、で勝ちました南鈴鹿選手、完全に足でこう高平高さんよりまさに食い打ちというかねじ込まれるという、はい、トゥームストーンを超えたというかですね、ものすごい、もうすごいですね、大技でしたけれども南、まあこのドームで激勝というただいまの試合9分33秒エビ固め全日本女子プロレス見事南鈴鹿選手の勝ちでございます。ストーブレスリングを制したという一戦でありました。まあこれからの南のね、はい、また来年再来年とどんどん続けてほしいですけども、レスリングスタイル、はい、期待したいですね。今日は意地を見ましたよね、意地をね、はい、南鈴鹿選手インタビュールームの方に来てくれました。お疲れ様でした。大変な戦いでしたが、あもしもし、肩ちょっと大丈夫かなと思って見てたんですが、いや首から肩にかけて激痛が走って、元の首ね、はい、落としたのはいいんですけど、うんうん、次にパワーボムやるときにもうビビーって走っちゃって、ね、ちょっと収まりきれなかった、うん、ちょっとなんかこの辺からも血がね出ちゃってますが、大変な戦いでしたが、はい、最後今週のパワーボムだけども、ちょっといつもと感じ変えてましたね、最後フィニッシュ。そうですか、うん、いやあんなもんですね、うん、あんなもんですね、武道館は一周回ろうと思って半周しか回らなくて、うんうん、いやいつもあんまり出さないかもしれないです。あそうです、はい、あでもどうでしたか今日の試合をやってみての感想は。そうですね、きっと怪我してるのも、うん、あの知らないでやってると思うんですけど、うん、もう一回怪我してない時にやりたいですね。そうです、はい、したらもっといろんなことができるんじゃないかなと思うんですけど、うん、自分自身が、はい、はい、それとも素晴らしい勝利でした。ありがとうございました。お疲れ様でした。やっぱりドームということで全然緊張しなかったんですよ。ドームが大きいだけだなと思ってたら、やっぱりどっかでドームだっていうのが頭にあったらしくて、ちょっとその辺で舞い上がってったっていう部分もありますね。南選手は久しぶり、すごく久しぶりです。やっぱり、まあ、本当に上手い選手だって分かってたんですけど、やっぱりうまく返されてうまく攻められてって感じで、ちょっと自分の色っていうのを出したかったんですけど、変わったっていうところを皆さんに見ていただきたかったんですけど、そういう部分がちょっと出てなかったかなっていうのはありますね。第5試合は全女ファイティンググローブ2と銘打って行われます。格闘技戦ですが、もう格闘技戦といえば前川久美子選手という感じに、ね、なってきましたが、今回はどうですか。そうですね、この日のために厳しい練習してきたんで、あの練習つけてくださった山崎先生とかにも恩返しするできるように、今日は勝ちたいと思います、はい、この間もね
あと一歩っていう感じだったですもんね、上勝選手との戦いね、はい、今回期待してますよ、はい、頑張ってください、はい。青コーナーは埼玉ジムのシュガー美幸選手です。さあ今日はどんな戦いを見せてくれますか。そうですね、とにかく思いっきりガンガン行きたいと思います。あとは楽しく、ああもういい試合だったって言われるぐらいの試合をしたいと思ってます。ああこのドームの試合ってことになりますが、この東京ドームではどうですか。やっぱり夢でしたから、本当に今日は最高の試合をしたいと思ってます。前回前川選手ね、はい、同じジムの上勝京子選手と戦ってますが、その試合見てると思いますけども、どんな印象ですか。そうですね、やっぱり、まあ、ほとんど毎日リングに上がってるってことで、まあ、リング慣れしてるっていうことと、まあ、蹴り中心で来る選手だなっていうのは思ってます。翔さんは、いや頑張ります。そうですか、期待しております、頑張ってください、はい。次の第5試合はグローブマッチ2分5ラウンドでございます。試合形式は1ラウンド2分間で5ラウンド、インターバルは1分間でございます。勝敗の決定は10カウントの KO、 あるいはテクニカルノックアウト、判定のいずれかにより決定いたします。判定方法はレフリー、ジャッジ2名の計3名が10点減点法により行われます。ダウン制はフリーノックダウン制で、1ラウンドに何回ダウンしても10カウントにならない限り試合を続行いたします。ファイティングスタイルは前川は10オンス、シュガーは8オンスのグローブをそれぞれ着用、原則としてキックボクシングのルールを採用いたします。セコンドは各3名まで、禁止技は顔面への肘打ち、投げ技、関節技など、ウェイトはフリーウェイトで行われます。それでは間もなく試合開始でございます。
第5試合全場ファイティンググローブ2 2分5ラウンドを行います。さあコーナー埼玉事務所所属120番のシュガーミユキ、赤コーナー全日本女子プロレス150番の前川久美子、レフリー羽田芳彦、ジャッジジミー加山、同じくジャッジ本田正明。さあ第5試合です。異種格闘技戦全女ファイティンググローブ22分5ラウンド、前女から前川久美子対そして埼玉ジムキックボクシングシュガーミユキの格闘技戦ということになりました。この試合からは、ゲストコメンテーターに、全日本女子プロレス広報部長小川博さんにお越しいただきます。小川さんよろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。今日は本当によくお客さん入っていただいたんで、びっくりしました。もう、ホクホクですね。我々も燃えてますよ。もうじっとしてるだけでついつい笑みがこぼれてしまうね、小川さんの今の時点ですけれども、今の時点でまた来年やろうなんてね、もうね、はい、まあ、ね、この試合ですね、はい、山崎照友さんがもう自らセコンド買って出てますから。そうですね、そうですね、今赤コーナー、ね、これプレゼンターでなんか商品を渡すっていうようなことを私たちに聞いたんですが、師範が赤コーナーにね、教え子みたいな選手をね、こう特攻にされて、ね、まあ一方はこの埼玉ジム、まあ先日神風京子があわやという前川との試合ということで、はい、武道館でね、まあ、どうでしたけどね、今度このねシュガーでまた、まあ何としても徹底的にノックアウトしてしまおうというふうにね望んできたと思いますけれども、おっとワンツー、シュガーはちっちゃいんですけどね、はい、まあ昔になんか10キロ以上体重差のある選手勝ったことあるらしいですから、ね、そうですか、153センチという小柄なこのシュガーは、神風京子選手の場合は割とバズりも持ってたんですしね、はい、今回は、まあ、体格では完全に前川が上回ってるんですけども、おっと大きな左フックだ、これグローブマッチですからね、はい、さあローを飛ばしていった。さあ最初ラウンドラスト1分、前川の左右の範囲がいいですね、うん、今回はあのですね、巡業から帰ってきて、はい、もう突然飛んでますよね、うん、右ストレートが今前川を捉えましたけれども、さあここでクリンチ、そうですね、前川がどんどん前へ前へ出てるのはね、武道館の時もそうでしたけれども、はい、前へ出ていくのはなかなかいいんですよね、体で足ていくというね、まあ、プロレスラーの場合はある程度このパンチを食らってもというね、自信がありますんで、まあそういう意味ではどんどん前行けるんでしょうけれども、シュガー選手はその先ほどもありましたけど、食らいついていった時にですね、はい、接近戦でどういう動きを見せるか、 そうですね、その辺はやっぱり慣れてるというかね、はい、テクニックを持ってると思うんでね、前川選手がどう対処するか、入り込まれた時にね、さあこれ第1ラウンドゴング、あのシュガーの方にはですね、神風京子も今日は、はい、セコンドについてますね、万全の構えっていうか、はい、うん、まあ、埼玉ジムとしても、あるいはキックボクシングとして、まあ、業界全体としてもね、この前川戦、絶対に KO 勝ち、まあ、判定ではちょっとね、不服でしょうから、もう KO、10カウント、ノックアウト、かつてはバット吉永選手、引退しましたけれども、亀風京子選手が、うん、こう勝ちましたね、バット選手がね、そうですね、一発の裏剣でね、バックハンドブローというか、プロレスラーの裏剣。はい、そういう屈辱も味わってましてね、はい、で今年の8月武道館ではちょっと不本意な内容で、はい、今日はすっきり勝ちたいという部分でこう畑正宏会長もですね、はい、そうですね、起きてんじゃないかと思うんですね。なるほど、まあ、前場としましてはですね、これからもこういう格闘技界にやっぱり前場は乗り込んでいきたいという希望もあるんですよ、うんうん、女子のキックもこの前全日本キックはね、女子で交流があったりとか、はい、いろいろ選手も育ってきている状況ありますしね、その試合も伊藤とこの前から完成してるんですよ、さあ第2ラウンド、お右ミドル、右のミドルキック前蹴り、前川が今度はキックを多用していった、おっと右のハイ、あいいですね、おっと早い右のハイ、しかしカウンターで右左とフックを連発していったシュガー、シュガーは三種は小粒でビリとかいっていう感じのタイプじゃないですか、ね、ハイキックをビシバシとね、左右非常にバランスよく入れていきます、この前川、おっとローだ、
やっぱり武道館の時よりはスムーズに出てますよ、キレが。はい、まだね、ちょっとさすがにこの顔面のガードが甘いのがちょっと気になりますけれども、はいはい、カウンター一発食らわなければいいんですが、はい、前へ前へ出る前川、果敢に攻めていきます。おっとカウンター、うん、これうまいですね、左、うん、まあ今ジャブというかストレートというか、はい、顎の先端捉えましたけども、カウンターで入った。あっと右左ワンツーで攻めていきます。シュガーうまいですね、やっぱりシュガーは、はい、うん、まあ前川のキックもうまくガードして、おっと前蹴り、うん、右フック、右フック、やっぱり素早く入り込んで、はい、一発、そうですね、やっぱりスピードありますからね、これね、まあ、小柄なだけにこの華麗なフットワークとね、そして潜り込んでの、出どころが非常にまあ見えにくいという、大振りの、ね、左フックがちょっと前川のテンプルのあたりをかすめるシーンが多いんですけれども、ちょっと前川選手もちょっと怖いかなっていう顔を、ね、はい、し始めてね、1ラウンドはそうじゃなかったんですけどね、左ハイキック、あ、ワンツーワンツー、左フック、おっとカウンター、カウンター右のハイが入ったが、うん、シュガーもしかしこのラウンドはワーク見られませんが、ね、2ラウンド目攻めてきましたね、さあロープに詰まった、ロープに詰まったぞ、ロープに詰まった、前川膝、おっと右ハイ、左ハイ、さあシュガーもちょっとロープにもたれかかるシーンが、左ハイ、さあ右ロート、そして左ハイのコンビネーションがいいぞ、キック入った時ガードが開きますからね、それがちょっとね、あれですね、注意しないと、今前川選手が、さあここで、はい、今ゴムになりましたけど、ね、山崎照友先生のこう顔をね、先ほどの1ラウンド目もあったんですが、はい、捕まえた時にどうすればいいかというんで、なるほど、先生の顔を見て、うん、大丈夫大丈夫だというふうに先生が、山崎先生が言ってると話したりとかね、まあぐいぐい前で出ますと必ず、まあ、はい、ボクサーの場合はクリンチしてきますから ね、そういったところで、まあ、微妙にこう膝とかをね、そうなんですね、こう入れていくというか、実践的なこう、はい、そういう時の処置をどうするかという部分でね、今日もあの山崎さんに会った時にですね、前川と伊藤は1ラウンドで KO するからって豪語してたんですけど、そうですか、3ラウンドまで来てしまいましたけども、なるほど、逆に言うと前川選手は8月の時はね、こう白紙というか、透明というか、何も考えずに行けて帰ってよかった部分があると思うんですよね、うん、で今日は武道館でいい試合やったもんで、うん、東京ドームやっぱりちょっと期待というものを肩にやや背負って、はい、来てるかもしれないから、その部分がね、まあ、逆にプレッシャーにならなければいいんですけれども、うん、まあ、というよりもこのキック側が何て言うんでしょう、もう、そうです、背水の陣というかですね、そういった覚悟で臨んでるっていうか、まあ、そういった意味で気迫の意味で、はい、ひょっとしたらちょっとね、シュガーの方が上回ってるのかもしれません。カウンター戦術、お、今左ハイが顎の先端を捉えた前川、はい、しかしワンツーで返していくシュガー、左ハイ左ハイ右ハイ、もう前川はもう圧倒していくしかないですよ、これは足は武道館の時よりは結構高く上がってますからね、はい、ちょうどその前川がハイキックを打ちやすい高さというかですね、身長がありますのでね、シュガーが顔面のあたりにね、はい、行くような高さなんですけれども、ただシュガー選手こう下がりながらこう打ってくるところを、カウンター狙ってますよね、あ、左ハイ右ハイ、これ2分間ですからね、しかし2分間ですから飛ばしていかないとやっぱり時間速度過ぎちゃうんですね、はい、ちょっと捕まえるかなってところでカウントゴングで使われるというかね、さあシュガーがフットワークでぐるぐるとリングを左回りしていくんですか、おっと打ち合いになった打ち合いになった、ここでブレイク、さあ手に汗握る攻防となっています。ちょっとシュガーの選手の表情がちょっと険しくなってきましたけれども、はい、おっと前からジャブを出していく、ジャブを出していく、左ジャブで返していく、さあおっと左フック右ストレート、ミドル、さあ左のミドルが今レバーのあたりを捉えたが、ちょっと厳しい表情が見えたシュガー、引くのを前からかパンチのシュガーですね、はい、おっとハイキック、お、前蹴りだ、ちょっとロープにもたれかかったシュガー、危ないぞ、さあここからぐいっと出ていけばよかったんですけども、さあローキックを飛ばすシュガー、前川のキックの重さを感じたわけですね、はい、うん、まあ、顔面をかすめたりなんかして、まあ、完璧にはね、はい、横面とか下の顎の方とか入ってませんけれども、はい、まあ、シュガーとしてはガードが甘くなったところをワンツーあるいは左フック、ね、こういったところを狙っているんでしょうけれども、あえてもっと低く来るかなと思って、そうでもないですね、そうですね、かなりアウトボクシングに徹している、このシュガー、
これがもっとこう下から潜り込んでくるとかなり前川もね、あ、危なくなってくるんじゃないでしょうか。さあそれにしてもこれあっという間に次4ラウンド、まあ2分5ラウンドですからね、判定に巻き込まれるというね可能性も出てきました。やっぱ今のラウンドお互いに似合っちゃったっていうのも多少あるんじゃないですか。ちょっと後半にありましたね、はい、お互いの手の内がちょっと分かってきて、う、ね、どうしようかというところなんです。この間畑会長がちょっと入って下からこうやや圧迫気味に出してみろなんていう指示を与えたような感じがしますけどね。おっとボディボディボディ狙いか。おっとワンツーワンツー、うん、ワンツーを狙っていくが、しかし前川強烈な左前蹴り。やっぱり連発してシュガー選手が行くんですけれども、一発前蹴りボンと返すと、はい、ボンとこう体が押されてしまいますよね。どうしてもこの辺は体格差ですよね、力があります前川。前川どうしても空手のスタイルですよね。そうですね、右ローダー左ハイ左ハイ、ここはクリンチで逃れていく。シュガーはちょっと戦法を変えていったか、ボディを狙っていきましたけれども、さあまた軽いフットワークでローキック、ワンツー、前川右ハイ、一発出すんですが、やっぱり、リーチのね、上背の差とかもありましたね。これはリーチの差がかなりありますね、この2人、まあ、前川パンチはないんですけれども、やはりこの前蹴りが伸びてきますと前詰められませんよね。すが、おっとワンツー、右ストレートが、あの前川ですね、捉えましたけれども、一応この試合に勝った勝つと神風との試合も、おっと上がってる。今前川のパンチ、そして前蹴り、左フック、足が攻められるか、左前蹴り、うん、前川この前蹴りがかなりこの前を取るのに有効ですよね。あ、下から潜って今右を突き上げたんですけれども、これはかすめました。前川も右でジャブ、ローキック、お、ワンツーを前川も、まあ、おっと、お、右のコンビネーション、右のコンビネーション、テンプルの当たりをかすめたが、おっと前川のハイキック、右アッパーボディボディ、前川どうもカウンター狙いみたいな感じですよね。でシュガー選手もこう前川選手が大きな蹴りを出してくると合わせてくるというのは、うん、前川選手はもうすっかり学習してしまいましたので、ね、はい、ラウンドで、で、まあ、同じことばっかりやってもしょうがないなという顔をしてますよね、前川選手、ね、どうですかね、今までのところ、うん、難しいところですけれどもね、まあ、これといった決定打ともに与えていない、ね、この4ラウンドの対決ですけれども、まあ、点差で言えばまあ1点か2点、まあ、1点違うか違わないか、あるいは完全にイーブンかという状況ですよね。まあ、ダメージという意味ではどうなんでしょう、体格で上回っている前川の方が若干優位かという、まあ、そんな感じもしますが、まあ、前川としても、まあ、これといった有効打はまだ奪えてませんからね。ラストラウンド、さあ、あっという間に2分5ラウンド、ラストラウンドであります。ファイティンググローブ2、おっと前川が、前川は喧嘩殺法か、果敢に攻めて前に出ていった。やっぱりこのラウンドを取った方が勝ちだという、ね、勝ちですよね、もう、まあ、両陣営ともね、そういった目標ありますよね。お、蹴りからパンチのコンビネーション、前川がね、パンチ出してきましたよ。おっと前蹴り、前出る構成点というか、やはり攻めてるという部分を悩みした方が判定にも有利ですし、はい、まあ、常に前川選手はね、前に出てますよね。さあ、右の前蹴り、その最初に戻ったということですよね、はい、さあ、フットワーク、お、左ローから、さあ、前川が前を詰めていくか、右、うん、シュガー選手、バックハンドブローもやるなんていうことも聞いてたんですが、まあ、ここまではね、まだオーソドックスというね、はい、おっと、ですね、左フックからローキックのコンビネーション、シュガーが軽いフットワークだ、ワンツー、右ストレート、おっと前蹴り、前川が今狙いすましたように右を狙ったんですけれども、これは空振り、ロープに詰まったか、おっと左フック、前蹴り、おっとカウンターで右が入った、シュガーが今吹っ飛ばされたような形になりました。両者ともスタミナがちょっと切れてきたか、左ハイキック、前川攻める、前川攻める、左右、おっとカウンター、
右が顔面を捉えたか、とにかく手数出すことでしょう、はいね、足と手カウンターの左、ここに足ジャブで返していくシュガー、うん、左のジャブを返していくが、おローキックを、おっと左フック、前蹴りちょっと両者疲れたか、前川も攻め疲れか、おっとバックブロー、やっぱ出ましたね、バックブロー、今しかし今みたいな危ないですよね、あ一発狙ったんですけれども数えてしまいました、今セコンドからの指示がありましたね、一発逆転のバックハンドブローをね、はい、狙ったんですけどもね、あここでゴング、判定これはちょっと難しそうな、最後の構成があったんで判定となります、マイカーが若干いいですかね、私も、まあ、マイカー選手構成点を買うという部分で、8月の武道館でもそういう部分でね、すごく見る人によってはマイカー選手がねかなり良かったんじゃないかっていう試合でもありましたし、ジャッジの裁定が気になるところでありますけれども、今日は終始マイカー久美子動き止まらずにね、はい、5ラウンド行きましたから、はい、まあ、やはり2分というのはね、これあのね、単純計算で 2×5 で10分という、はい、ことなんですよね、どれだけ攻めたかという ね、はい、プロレスとは違う集中力ですからね、やっぱやっと解放されたっていう感じですよね、はい、まあ、共に目立ったこの反則の減点のようなものもなかったですから、これはまあ純然たる判定、はい、逆に言うとざーっと最初から最後まで同じように流れた試合という部分ではありましたけれどもね、うん、1ラウンドは、はい、いやマイカがどんどん行く、そうです、ね、まあ、2ラウンドからシュガーミルク選手が学習しまして、マイカ選手の出方を、うん、カウンターで合わせていって、はい、まあ、共に3、4、5ややちょっとスタミナというか同じパターンをお互いに繰り返すんでお互いにどうしようかなという部分の、はい、でですね、はい、まあ、最終ラウンドに入ってこれを取ったら勝ちという部分で、うん、まあ、シュガーはね、シュガー陣営はこの、あ、今判定が出ますね、はい、レフェリー畑義彦50-49前川、ジャッジジミー加山50-46前川、同じくジャッジ本田正明50-48前川、ただいまの試合、青コーナー、最大差4点差つきましたけれどもね、はい、3対0、まあ、これは攻めに攻めた前川のやっぱ有効打を見たんじゃないですか、ね、はい、特に前半 の、 あのハイキックはかなりこのダメージ与えてましたからね、今前川がガッツポーズ、格闘技戦、まあ、神風強行前線はしたものの、まあ勝利には結びつかなかったので、はい、これがまあ格闘技でね、グローマッチ初勝利ということになりました、はい、まあ、これですっかり前川久美子選手プロレスの方でも有望株なんですけれども、はい、格闘選手としてね、うん、またしてもビッグマッチでは格闘技戦が組まれて、そうですね、次なる資格は誰なのか、はい、またしても埼玉ジムからですね、復讐戦というかリベンジマッチがですね、まあ、埼玉ジムとしてもこのまま黙ってね、ちょっと悔しいでしょうね、下がってるわけにはいかないでしょう、またリベンジマッチが、はい、これは打倒前川久美子ということでね、うん、本格的にいきそうな気もしますね、バット引退後の格闘技戦を支えるのは、この前川、正直に言って前川はこれだけね、まあ、なんといってもこの体格は、ね、はい、まあ、やっぱ常に前へっていうのはいいですよ、うん、技術とかはもう二の次で、うん、もう荒削りというか蹴りもワンパターンですし、はい、パンチも左右のこう使い分けも何もなく振ってるだけですが、はい、前へ行って出て手数を出すということでね、はい、圧倒してしまうという、勝ちました前川久美子選手、明らかにそのフットワークあるいはテクニックではシュガーのが上回ったわけですから、そうなんですよね、こなれたファイターしたんですけどね、最大この4点差がついた3対0の判定文句なしという勝利ですからね、まあ、なんて言うんでしょう、プロレスラーのこの、また副賞といたしまして、パンチを恐れるというか前を恐れる、まあ、打たれ強いプロレスラーのマジフというかね、そういった自信というのがあるんでしょうね、やっぱりその辺の怖いものを知らずの部分で、まあ、自分の手数を出す一方という感じの姿勢ぶりなんですけどね、まあ、そういう意味ではキックの選手からするとかなりやりにくいですね、やりにくいですね、だからあの野球でいうと濃厚のピッチャーが来るようなので濃厚ピッチャーすごくバッターが嫌がるっていうのと、なるほどね、やっぱり荒削りの試合は判定により前川久美子選手の勝利でございます、いや嬉しい前川の笑顔、小川さん良かったですね前川、
圧倒的な判定勝利でありました前川久美子選手です。おめでとうございました。どうもありがとうございます。何か借りを返したという感じですね。そうですね、でもまあ神風さんにまた機会あったら、今度やっぱり神風さんから勝ちたいです。そうですか、はい、でも今日はすごくキックもいい感じで出てたし、自分ではどうでしたやってて。やっぱり蹴りは出せても、パンチがうまく出せないんで、山崎先生にたくさん教わったんですけど、なんかあんまり、でもこの勝利でね、はいはい、山崎先生に何かこうお礼というかね、そういう形になったじゃないですか。はい、どうですか、まあ、負けるより勝った方がいいですし、ね、一応、はい、また次もあるでしょうけど、はい、ね、また期待してますんで、はいはい、お疲れ様でした。どうもありがとうございました。蹴りをやっぱ一番聞いたの聞いてなかったの。聞いてるんじゃなくて、やっぱり、まあ、重いっていうのはありますけど、聞いたっていうのはそんなないです。足を使ってずっと判定までっていう感じだったんですか。そうですね、 KO 狙いでいくと力入っちゃうんで、今日はとにかくリラックスしてやろうと思ってました。やっぱ後半ちょっと5ラウンドになって一気になんか出られちゃったんですけど、やっぱりスタミナありますね。タフですね。この後の試合の予定っていうのは今のところアメリカでは入ってるんだけど、とあとオランダとかドイツとか話が来てるんだけど、とりあえずこれが先だと。本当は12月4日12月3日ロサンゼルスがあるんですけど、いやロスで試合が、でもちょっとまだ2週間なんでね。来年1月頃に試合させようと思ってますけど、ロスで。まあいいでしょう、しょうがない。うんちょくもさ、女子アマチュアレスリングファーストチャレンジと題して行われますが、赤コーナー東京代々木クラブの浜口京子選手です。今日はこの大きな会場ですけれども、どんな試合を見せてくれますか。もう自分の持ってる全てを出します。はい、先ほどからね、今隣にもお父さんいらっしゃってますが、アニマル浜口選手、心配そうにね見守ってましたね。あ、そうです、はい。どうですか、もう頼もしいお父さんですけれどもね、はい、もう張り切っちゃって張り切っちゃいますか。お父さんの方はいかがですか今日は。京子燃えろ蹴だ、はい、頑張ってください。そして一方の青コーナーはフランスのドリス・ブリンド選手です。今日は浜口選手との対戦なんですが、どんな気持ちで臨んでますか。Et puis, je pense qu'on va faire un bon combat tous les deux. 大変頑張りますから、お互いに激しい戦いになると思います。はい、この大きな東京ドームという会場についてはどうでしょうか。Quelle est votre impression sur cette dôme, Tokyo Dome? C'est très grand. Comment? Oui, c'est très grand. Chez nous, ça n'existe pas non plus des aussi grands bâtiments. Et puis, c'est un honneur pour nous d'être accueillis ici.だいたいフランスの方にはこんな大きな建物ってありませんので、そういう意味でもすごくエキサイティングしてますと、はい、で、まあ、とにかく頑張ってやりたいと思ってます。期待しております、頑張ってください。第6試合は女子アマチュアレスリングファーストチャレンジと題して行われます。まずは赤コーナー日体パンサーの山本美宇選手です。さあ今日はこうしたプロレスの祭典の中でレスリングを行うわけですけれども、はい、大きな会場ですがどんな気持ちですか。そうですね、さっきちょっと見たんですけど、とっても大きくて、まあ、これになんていうか緊張してね、自分のレッスンができないっていうのがないことに、もう自分のレスリングをしたいと思いますけど、ね、でももうこういったテレビというのはもう慣れっこになってるでしょう。でもね、あんな大きなところでやったことないんでね、またテレビとは違いますからね。なるほどね、さあそして対戦相手ですが、今日はどんな、世界選手権の決勝の相手なんですけど、ね、はい、どうですか。そうですね、また決勝だと思って絶対勝ちますので、はい、頑張ってください、はい。一方青コーナー山本選手と戦いますのはフランスのアナ・ゴメス選手です。
今日は世界選手権決勝と同じ山本選手と戦うわけですが、今の気持ちを聞かせてください。On répète la même chose, c'est-à-dire ton sentiment devant le même adversaire, Miyu Yamamoto. Quelle est votre impression? Ça va être difficile parce qu'il y aura un public quand même de 40 000 personnes. Et en France, pour la lutte féminine, il n'y a jamais eu autant de monde. Très excitant, je suis très excitée. En tout cas, les fans sont 4 000 personnes. Et en France, le wrestling, le wrestling, le wrestling, ce n'est pas possible. Donc, je suis très excitée.相当山本選手のこと もう研究してきてると思うんですが、どんな今日は試合を見せてくれるんでしょうか。Peut-être tu as déjà travaillé beaucoup avec ton adversaire Miyu Yamamoto. Quelle est tes stratégies techniques contre ton adversaire Miyu Yamamoto? Eh bien, enfin, on verra tout à l'heure, mais je, enfin, je sais pas, on verra comment ça se présentera. Enfin, on verra pour lutter quoi. Oui, oui. Je sais pas comment ça va se faire. Ben. なかなか言いづらいんだけれども、やっぱり今までのところ、ミュー選手には任されてきておりますし、私も頑張らなければと思ってるし、とにかく今のところは、戦術的にはまだ決まってない、実を言うと決まってない、ただもうがむしゃらに頑張るのみというところかな。はい、ちょっとね、笑顔も最後、余裕の表情も見せましたが、頑張ってください。女子アマチュアレスリングプロリングファーストチャレンジ、各4分1ラウンド1試合を行います。はじめに青コーナーよりフランス代表ドリス・ブリンド、アナ・ゴメス両選手の入場です。続きまして赤コーナーより山本美優、浜口京子両選手の入場です。
女子アマチュアレスリングプロリングファーストチャレンジ第1試合4分1ラウンドを行います。青コーナー94年65キロ級世界第2位フランス代表ドリス・ブリンドー。赤コーナー94年全日本ジュニアオリンピック65キロ級チャンピオン代々木クラブ浜口京子。ジャッジ鈴木明、チェアマン村本健二。さあこの東京ドームでアマチュアレスリングの試合が見れるというのもね、なんとも、しかもこの四角いリングでアマレスが見れるというのがね、今ホイッスルと同時に、そしてゴングも鳴らされましたね。将来小川さんが、前場の小川さんが狙っているという浜口京子選手が、もちろんセコンドには浜さんが、燃えろの浜さんが、いや浜さん最高ですよ、もうまさにあのもう、プロの顔つきしてますね。そうですね、はい、ヘアスタイルはもうお母さんと全く一緒だね、あのアップというかオールバックというか、はい、さあ今で、あの体格がもう素晴らしいですね、そうですね、はい、さあ対するはフランスの、はい、はい、伸びてくれましたね、背がね、うん、ドリス・ブリント、こちらは第7回世界選手権第2位というね、実績を引っ提げて、まあアマレス界ではこれはドリス・ブリントの方が、はい、1枚も2枚も上ということになるんでしょうけれども、ここはやはりプロレスのこの四角いリングでまたアマレスをやるということでね、まあ本人もこの普段のリングよりもだいぶ狭いので、まあそのあたり少し考えてやりたいというふうに言ってましたけれども、落ち着いてるように見えるんですけどね、浜口京子選手ね、はい、でも幸せですよね、ドームでデビューというか、ね、プロのリングでデビューですから ね、はい、まあ、将来本当にプロとしてねプロフェッショナルとしてやるかもしれませんし、はい、その最初の一歩ということでね、試合前に浜さんがですね、これもう突ききりでやってまして、そうですね、浜口京子さんの浜さんポーズも出てました、足を取った、でもこう気合の声をダーッと上げさせてこうダッシュさせたりとかですね、そうですね、わーなんてこうドーム中にあの試合開始前響き渡ってましたけれど も浜さんが試合するんじゃないかと思っちゃうぐらいの、ね、はい、気合の入り方でしたよね、もう突ききりでもう片時も離れずね、はい、浜口選手がね、もう勝とうが負けようが浜口君にとってはこれは本当に大きな舞台ですよね、はい、まあ、この合同記者会見の時も、はい、父親譲りの気合で行きますなんてね、はい、気合で行きますね、浜口京子のお母さんがですね、なんかもう、あ、これはポイント、なんか浜口京子さんが緊張しても狙わない日々が続いたらしいですよね、バック取られてワンポイント、ドリス・ブリントがまずワンポイント、はい、あ、しかしこれは長引くと危ないですよ、危ないですね、危ないですね、これはもうプロレスじゃないですから、一回もう1秒つくな、さあホールド、おっと今度は今返しましたので3点ですね、はい、体を返してまた3点、あっと今日浜口京子危ないぞ、あっとホール負けになるか、完全にガッチリと後ろを取られて今度は足を、これまたひっくり返されたらもう、そうですね、またもう、あ、今投げ技を狙ってるんでしょうか、今何ですか、あれは、ここでちょっとホイッスルです、さあ今度は素早くタックルに行くが、やはりこのプロレスのリングなんですぐロープに詰まっちゃうんですよね、タックルに行くとね、なかなかうまく相手を倒すことはできません、円形ですよね、はい、お、上に乗っかって、バックを取ったか、あー、ロープに詰まった、相手もロープをうまく利用してるんじゃないですかね、はい、今のはワンポ、あ、今ワンポイント入りました、さあ浜口京子にワンポイント、現在ポイントはドリス・ブリント3ポイント、そして浜口ワンポイント、4分1ラウンドですから、おっと浜さんも心配そうですよ、心配そうに、まあ、本人最終的にはプロレスラーを目指してというふうに言ってましたけれども、ね、まあ、まだまだアマレスの方で、はい、まあ、修行したいと、うん、いうふうに語っていました、まあ、プロレスラーとしてね、一、うん、もう早くファンとしてはね、はい、デビューするところを見てみたいな気もしますけれども、やはりまだまだこのアマレスで実績を積んでということなんでしょう、あ、タックル、あ、しかし腕を押さえて、うまいうまい、あ、体を返せば、バックルました、バックルましたね、はい、1点入りました、さあ
1ポイント差、1ポイント差、このままもう判定させて一気にフォローまで、はい、行きたいですね。あ、うまいぞ。おっと、返したか、返したか、ホールか、ホール、あー、ドロープに詰まった、惜しい。あー、今、体を返そうかというところだったんですけれども、いや、それにしてもね、はい、バックを取ると同時にこの東京ドーム5万人がうわーというね、歓声を上げるという、これみんなもこう初めて見るわけですよね、これ初めてという言い方ね、過去ですね、アマレスの試合でこういった大歓声というのは、4万5000人のね、大歓声が、アマさんが立ち上がってなんか一発気合入れましたよ今、はい、ね、燃えろ気合だってね、もうあと1分切りましたからね、もう気合ですよ、はい、これ。あー、タックル、もう逆転ホールしかないですよこれ ね、 ね、今ちょっとドリス・ブリントが何かアピールをしようというところだったんですけれども、お、鼻血出ましたね、今7-4ですか、うん、ポイント、タバコ取った、タバコ取った、あー、今1ポイント上げましたけれども、なんか今バックが死に技みたいな、今同時目スリーパーに入ろうかっていうぐらいのことですよね、なんか鼻血を出してね、彼もなんかプロレス志望みたいな感じですよね、はい、あー、まあ精悍な表情というのがね、ぴったりくるこの浜口京子、燃えろという気合を込めて、さあラストは1分、なんとかポイントを返したい、今2ポイントビハインドですが、うん、もうあまりないんじゃないですか、時間が、はい、お客さんもみんな固唾を飲んでね、見守ってますよね、アマチュアの試合見る機会があるし、あまりなかったですよね、残り時間30秒、さあ、あっと上から追いかぶさって潰していこうというところですが、ここでブレイク、さあセコンドから激が飛びますか、タックル、頭落として入れというね、このタックル、あ、返した返した、あー、うまく返したんですけれども、浜さんがイケイケ、ほらっと今にも飛び出さんばかりに、浜口さんもう行ってしまうんじゃないかという、自分からリングに飛び込んでしまうんじゃないかというぐらい、ちょっと終わった時のリアクションがまた楽しみですね、かぶりつきで今、戦況を見つめているお父さんアニマル浜口であります。逆転フォールでも決めれば飛び込むと思いますけどね、浜田はね、いや、残り時間もうないでしょう、これは何ですか、あ、これはペナルティですね、さあバックからオートマティックにバックから攻められるんですけれども、これを返していけば2ポイント、ひっくり返せば2ポイントですけれども、チャンスであります、これはチャンスだが、あー、ここでタイムオーバーであります、あー、惜しくも試合はこれは敗れはしましたけれども、浜口京子、何かこのアマレスの試合というよりはですね、プロレスラーの気迫みたい な、そんな雰囲気さえ伝わってくるような、いいものを見せてもらいましたね、いや、小川さんの目がまたランランと輝いてね、この放送席、やっぱこういうスタイルというか、まあ、はい、アマレスをしっかりベースにしたね、プロフェッショナルレスラーになってもらいたいですよね、はい、なかなか今もう、さんがもうお父さん、あ、なんでしょう、なんでしょう、相手のドリス・ブリントに先に抱きついてますけれどもね、娘と抱き合いが長かったですね、30倍ぐらいね、おっと浜さん、もうなんかリング独り占めであります、こんなポスト登りそうなんですけど、はい、今やっと我が娘に、まあ、どういった言葉をかけているのかちょっとここでは聞き取れないんですけれども、はい、いや、なんか京子ちゃんが出ようとしてるのに浜さんが引き取れてなんかいろいろ、一緒にやろうというところなんですけれどもね、はい、地方に向かって京子さんちょっと照れているのか、まあちょっと試合に負けた悔しさがまだ残っているところですのでね、はい、だからちょっと涙目になってますね、涙目ね、お父さん強引であります、はい、まあこのね、まあでもこれもプロとしての度胸をつけるということで、はい、まあ、いい機会ですよね、またうちのリングでね、はい、上がってもらいたいですね、はい、はいはい、いや、なかなか新鮮でいいですよやっぱりね、いや、惜しくも、あ、今お客さんになんと膝をついてお辞儀を一礼、浜口京子、やっぱり勝負というのをすごい意識して、なんかマイクですか、マイクですか、アマレスの試合の後にマイクをついて、来年もう一度フリードでやらせてください、おー、絶対に勝ちます、来年こそ絶対勝つというふうに言ってますよ、
来年のドームですかこれは。小川さん、来年のドームですか。ありがとうございました。いやまた見たいですよ。いやもう横浜アリーナでもどこでもやりたいですね。あ、はい、そうですか。もうレギュラーみたいですね。もう小川さんの今お墨付きが来ました。浜内京子選手もうレギュラーみたいな、現状のね、前場のアマレス軍というか、そうですね、アマレス班というか、アマレス部門というかですね、ちょっと新日のあの何ですか、闘魂、はい、ね、続いてあれですか、山本美優ですか。そうですね、はい、1ラウンドを行います。青コーナー、93年50キロ級世界チャンピオン、フランス代表、アナーコメース。赤コーナー、94年50キロ級世界チャンピオン、日体パンサーズ、山本美優。さあ、注目の山本美優の登場であります。はい、今コールされたらにこやかにちょっと微笑んでました。はい、山本美優選手プロ契約ってしましたけども、もうプロみたいなプロですね、タレントというかですね。ちなみに、まあ、この前新玉川戦の中に山本美優選手いまして。あ、そうですか。新玉川戦で私発見しました。あ、そうですか。早くおバックを取るか、はい、渋谷で降りてきましたけど。いやいやいや、どっかあの遊びに行ったみたいです。その前もですね、前夜祭で山本美優が本当に視線を独占したんですよ。ああ、マスコミですね。はいはい、ですね、彼女はやっぱり広告塔ですか、あまりですかね。そうですね、はい、お父さんがセコンドをついてましてね。はい、ミュンヘンオリンピック代表だったんですよね。そうですね、これミュウという名前をつけたという。今日体大の教授で、まあもう本当に巨人の星というか、はい、子供の頃から英才教育、これお父さんも星一徹みたいな顔してますから。はい、まさになんか妹もデビューしたみたいですね。はい、そうですね。そうですか。あんまり顔似てないんですこれが。なるほど、シート。あー、素早いタックルから、はい、あ、今タックルから崩していった。そしてバックを取って1ポイント。さすがに山本美優、世界選手権91年94年世界選手権50キロ級チャンピオンであります。まあ、この94年の世界選手権決勝でこのアナゴメス戦をアナゴメスを破っての優勝ということでありました。もう試合時は十分あると思うんですよね。まあもう修羅場というかね、大舞台何度となくこなしてますから。まあ現在は女子アマレスのね、オリンピックの正式競技化へ向けてというふうに本当に、まあ、自ら広告と変わって出て、まあ、CM にもですね今露出してるわけですけれども、はい、カメラの CM とかですね、はい、プロレスラーになろうなんていう意思ないんですかね。まあ、プロレス的に言うとちょっと体小さいですから、ね、まあ、全場向きじゃないですよね。僕もあの JWP に向いてるからすごく思ってます。なるほど、そういう意味で浜口京子は全場向きだなと、いや JWP あたりというか、まあ、また別のあれでもいいんですけれども、うん、一つのポジションで山本美優とこう、はい、タレント性ある意味ではね、そうですね、人気を集める要素を持ったアスリートなんでね、うん、まあ、ただ本人には、はい、本人はまだその、うん、プロレスラーというのは全くこの意識の中にはないというふうに、うん、まあ、試合前も言ってましたけれども、うん、何かやっぱりこういう山本美優とか出てくれますとね、はい、やっぱりドーム大会に箔がつきますよね。うん、やっぱ一般マスコミとかのやっぱ注目がね、高いですからね。一般スポーツ面、大変な変な言い方ですけど、スポーツとか一般人のスポーツ面にも、ね、はい、乗る要素はありますからね、はい、アマチュアの選手が出てね。これアマチュアレスリングもルールをよく細かく分かって見てるとすごく面白いんですよね。はい、まあ、そう言ってる私もよく分かってませんが、細かくは、まあ、特典の仕方とかね、フリースタイルの場合はね、はい、非常に動き激しいですから、はい、でまあ、フルースでも飛行機投げなんてのありますけれども、はい、形こそちょっと違いますが低い位置からね、ありますね、飛行機投げとかアンクルホールドなんてのもありますしね、後ろ反り投げなんていうのはね、はい、もうジャーマンスープレックスみたいなもんですから、なんか昔のルーテーズのスタンプホールド式のパイルドライバーみたいな、そういうパターンになる時もありますよね。はい、抱え上げて頭から落ちたところで一気にフォールというね、そういうパターンもありますし、力のある選手は、はい、これ本当よくじっくり見てルールを知ってみるとすごく面白いですよね。はい、山本美優対アナゴメス、この、まあ、もちろんこの山本美優、この四角いリング、ロープの張ってあるこの四角いリングで、しかも東京ドームで戦うというのはもちろんこれは初めての経験であります。まあ、数々の大舞台を、まあ、経験はしているでしょうけど、またこれは一風変わったね、本人にとってもいい経験になるんじゃないかという気がします。
あの試合的に見ると先ほどの試合のがどうしても我々の目を引いてしまいますよね、はい、おっとアロン・ゴメスも力強い、ああここで1ポイント取りましたね。さあ何としても世界選手権決勝の再来のようにね、すっきりと山本美宇に勝ってほしい、そんな感じがいたしますけれども、現在ポイントは5分。引きのカメラで見ますとプロレスの3本のリング あのロープの中にでアマチュアレスリングやってるっていうのすごくこれは新鮮な絵ですね。これはそうですね、しかもあの中央にあの前場のマークが3点とですね、残り時間30秒、あの平成新軍が新と丸いリングで、はい、新とあの腰ながらやった時みたいな、ああいうのだとアマレスっぽいですけども、ね、はい、ロープもないし下も丸いですからね、丸く、はい、このマルキー四角いジャングルでアマレスをやってるという、しかもはい、アマレスあれでかいですからね、半径が。そうなんですね、このプロレスのリングだとかなりこれは小ささというかそういったものを実感してるんじゃないでしょうか。プロレスもそうですけどリングっていうのはもともと輪というかこう丸かったからリングっていうんですよね、はい、その流れで今こう四角いですけどリングの輪というんですね。今間際でなんかありました、終了ですけれども、今ポイントが山本美宇がね今バックを取ったような感じにも見えましたけれども、はい、ここでゴングであります。得点はどうなりましたか、ね、はい、ただいまの判定は4対1、4対1、あ、4対1ですか、はい、まあ貫禄勝ちということになるんでしょう、はい、山本美宇、まあそれにしてもこの東京ドームでアマレスのエキシビジョン2試合、はい、お客さんは何でしょう、意外な興奮というかあの山本美宇の名前は知ってても一体どんなことをするかということは初めてだと思うんですよ、はい、私もそうなんですけども、動いてるところ見たことないというね、はい、うん、そういう意味では非常に意義あったと思いますよ、今回のドームに出てもらったということは、はい、そうですね、まあでもぜひともそのプロレスラーとしての山本美宇というのも見てみたいなという、うん、気はしますけれども、山本美宇選手ね、気の強そうな顔してますから、はい、前場に挑戦を申し出るみたいな形も面白いと思いますけどね、はい、まだどこの団体にも属してもいないのにいきなり前場に挑戦しちゃうとかねいきなり前場のプロの力を見せてみろってね、はい、あれはなんかいろいろ問題になったみたいですよ、はい、こういうこのね前場のマットにアマレスが出るっていうのはこれファーストチャレンジなんですけども、またね今後ともこういう交流っていうのを続けていきたいですよね、そうですね、まあ京子ちゃんがイミジクも来年もというふうに言ってましたんで、ぜひとももう一度実現してほしい、この来年も前場リングで上がってもらいましょう、はい、力強い言葉ありがとうございました。浜口京子選手を下しましたドリス・ブリンド選手です、どうぞおめでとうございます、この大きな会場で戦った感想を聞かせてください。déjà c'est un grand honneur et je pensais quand même avoir gagné comme j'ai déjà fait deux championnats du monde et comme mon adversaire n'a pas encore fait aucune compétition internationale donc je me doutais un peu du résultat. 確かに非常に大きな大会なんで、私も気分的に非常に盛り上がっておりましたけれども、やっぱり相手がまだ国際経験が少ないということで、私は絶対に負けないと初めから思ってましたと。はい、見事な勝利でございました。世界チャンピオンを目指して頑張ってください。アロハ、イルブスエット、レシャンピオナデュモンド。メッシ、どうもありがとう。無理するな、負けたお前。明日に希望持ってやれへんだから、16歳だからな、若いんだから、まあ、いい経験したろ、6万人の中で、ね、外人と戦ったの初めてだろ、懐深いだろ、腕力強いんだよ。でお前16歳よくやったな、相手世界2位なんだから、ね、前進したろ、うん、歯がゆいけどこれをね、ね、この負けた悔しさをさ、8分材料にしてね、また明日から頑張れへんだからな、なんか皆さんに話をしろわ、ぐずぐずもう過去のこと忘れちゃダメだな、目の前目の前
前向き人生だろお前、プラス思考なんだよな。もうさっきやったことは過去のことだよ。そっから学んでな、その試合から学び取って、それをプラスにするんだ。おい、ほら、ダメだよ、いつまでぐじぐじ泣いちゃう。おい、喋ろ、ほら。おい、なんか喋ろ、お前、せっかくこれだ、お前。皆さんおられるのね、お前。はい、行け。はい。リングでマイク持ったぞ、お前。行け、はい。これも天から与えられたな、お前。試練なんだよ。これを乗り越えていかないとダメなんだよ。超一流になろうと思ったら。な？おい、前向け、前。下向くな。行け、ほら、堂々と。堂々と戦って恥ずかしくないんだから。はい。ほら、1週間後、オープンの全日本あるだろ。これで来年に向けて。出せなかったんで、今すごい悔しいです。アナゴメス選手を見事に下しました山本美優選手です。どうぞおめでとうございます。まあ、貫禄勝ちかなという感じしましたけれども。え、そうですか。いや、まあね、やっぱり狭く感じたんですけど、でもこう結構私のレスリングってね、そんな動かないからね、その場でちょこちょここうやる感じなんで、結構自分のペースに持っていけたかなと思うんですけど、うん、でもね、本当にもう足も取らせない、もう王者の戦い方をしてくれましたけどどうもありがとうございます。今後っていうのはここで言える限りだとどうなんですか。いや、まだそうですね、まだ決まってないんで、もうそろそろ考えてから決めます。はい、はい、全日本女子プロ入りというのはないですかすいません、ないです。ないですか、はい、でも考えてくださいねおめでとうございました。どうもありがとうございます。 Mio c'est vraiment une championne cette fois-ci ça serait champion。 私にとってはこれはいろんな意味もあったけれども、やっぱりチャンピオンシップには変わりはなかったと思って取り組みました。うん。おいび。ごめんなさい、ポン。山本選手は。混戦なんで、ミオ山本、コモンジャパンステイティ。リュートーズ、山本、ミオ。うん、うん、シンボルトーズ。ボンリュートーズ。はい。Enfin, elle veut vraiment gagner. Enfin, à chaque fois, c'est bien. Enfin, faut avoir l'esprit. Il faut partir déjà vainqueur et elle part toujours vainqueur, c'est ce qu'il faut pour être lutteuse. Caron Jo a vraiment toujours été bien, mais elle a été mieux quand elle a rencontré. Surtout, Caron Jo a toujours été sûre de gagner. Elle n'a jamais douté de son envie de gagner. Elle n'a jamais douté de son envie de gagner. Elle a toujours été sûre de gagner. Elle a toujours été sûre de gagner. Elle a toujours été sûre de gagner.Alors, en ce qui concerne les professionnels, quelle est votre opinion, quelle est votre impression? Et c'est la première fois que tu regardes comme ça. Ouais. Ben, c'est différent de la lutte. Enfin, je crois. Enfin, c'est aussi fatigant que la lutte physiquement, mais je trouve que c'est plutôt du cinéma. Enfin, par rapport à la lutte. Alors, il y a pas les.今回実を言うと初めてプロレスというものを見たんだけれども、やっぱり非常になんていうか
やっぱり体力的にもかなり疲れるなというものもあるんだけれども、レスリング私たちがやってるアマチュアのレスリングとは全く別物だという印象を受けました。特にそれと私の目にはやっぱりもうシネマって映画っていうか、そういうふうなこう小的な要素が非常に強いっていうのが率直な印象です。残りは30秒。